10時もうすぐじゃん。そう寝ればすぐじゃない。そうで、うん、ねえ、ちょっと挨拶行って。あ、そういうこと。車行こうかなと思って。あ、いいんじゃない。あとママのお店から歩いて15分ぐらいかな。あ、ほんと。私ちょママの店ちょっと挨拶して帰ろうかなと思って。あ、一緒や。俺と一緒。とりあえず、あ、でも一応荷物だけ置いていく車にね。ああ、なるほどね。お店行くの。お店だから外顔出す。あ、先に。そうそう、顔出して帰ろうかな。あ、ほんと。今日お疲れ様でしたね。いや、そうだね。でもさ、みんな上手かったね、歌ね。上手かった。ウリンちゃんもそうだけどさ、うん、さっきの歌じゃなんかセピア君だっけ。ああ、違う。誰。セピア君だね。誰だっけ。何名前忘れちゃったわ。セピア君。誰。名前浮かばない。誰、あの人も。セラピさん。セラピさんよ。そうそう。歌上手かったね、セラピさんね。上手だった。うん、上手だった、あの人。やっぱりね、こういうので、あ、違うね。いや、ひどんなやったよ。いやいや、私ダメ よ, よ。私はダメ。じゃあ、私ちょっとさ、見劣りしてたもんと思うもんだって。ほんま。うん。いや、本当に。いや、見劣り、見劣ってるわと思ったもんだって。え、私が何2番手なのと思って。だって俺、2曲目は俺の中ではひどんなが一番だよ。本当、うん、いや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 。あれ、多少少し忖度あるよね、絶対に、私ね。いや、あると思うよ、私は。2番手で。いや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 。ねえ、みんなうまかったよね。いや、藤見ちゃんとかちょっと圧巻したもん、私。ねえ、パフォーマーだよね。やっぱり。でも1曲目のが好きやったかな、やっぱ。ファイト？ファイトかな。うん。あれ、ほんま好きやった。もう一回聞きたいぐらい好きや。いや、私2番目あんま聞いたことなかったんだけど、うん、あ、いい歌だなと思ったよ、2番目ね。うん、うん、いや、そのみんなが知らない歌を聴かせるって結構すごいと思う、私は。でもそれ、うん、でしょ。やっぱりみんな知ってる曲にいいかな。そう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 、うん、知ってる曲がいいのかなと思っちゃうんだけど、ね、何曲目知らんかったけど決して言ってるのか。そうそう、よかったよかった。 うん、いや、ほんと。でもやっぱラブメロちゃん、やっぱパフォーマンスすごかったね。いやエンタメだね、全部ね。歌もうまいし、うん、表現力もあったね。 あれさ、点数結局みんな見れてない。見てない、結局。見てないんや。見たいな。見てない。あ、でもお店の中 あのお客さんの評価は藤見ちゃんなの。あ、そうなの。うん、へえ。やっぱり、うん。でも藤見ちゃんの歌ってさ、やっぱ響くっていうのは、うん、やっぱすごいんじゃないの。いやー、そうやろな。うん、言葉におる人のね、そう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 。でもカラオケの採点で点数いきにくいとかあるんじゃん。俺分からへんけど。ああ、いや、カラオケのあの多分さ、なんかあるじゃん、音階みたいなやつ、うんうんうん、あんなの気にしたら多分絶対歌えないよね。ああ、そういうこと。うん、あんまりロボットじゃあるまいし、うん、でしょ。気に入ったみたいな歌なんだ。あ、ふわっちもキャスも何1位だったの、全部決勝のやつ。ラムメロちゃんだったんだ。そうやな、すごいね。うん、うん、やっぱすごいね、やっぱ。もうアユだったよね。アユやった。ねえ、アユだった。私も見てて、うわ、すごいと思ったわ。ねえ、乗り移ったのが私も思ったもん、なんか本当。うん。ああ、無料のやつ。そうそう。でもなんかひこままからファンタスティックもらえるからラッキー、皆さんで。でもファンタスティックイベントじゃない可能性ある。じゃあイベント中のやつじゃないの。イベントのファンタスティックやったら1万6000円するやん。うん、花火のファンタジー1万円やん。あ、そうなの。私どっちだろう。そうなの。一発、え、違うよね。花火1200円だよ、一発。違うの。だからファンタで1万2000円ぐらい。あ、そうか、なるほどね。あ、ファンタスティックだってこと。1万7000円が1万6000円。でも1週間以内だもんね。ああ、そうやね。でしょ、うん、今日、明日、明後日でしょ、イベントだってね。え、ちなみに何位なの今。1位。すげえ、すげえ。1位で今ね。でも総合落ちちゃった、ね、やっぱりね、総合が落ちちゃった。うん、今総合5、今総合39位。39位。うん、フィロンマにしてはちょっとなんかこの人あれだけど。何？低めな気するね。もっともっと。いや、じゃあ今もう聖杯タイムだよ、聖杯タイム。みんな聖杯
敗ね。うん、ねえ、聖杯でみんなやってるかな。聖杯持ってる方いらっしゃいますか。出ないんだもん、聖杯に、うちね。聖杯持ってる方いらっしゃいますか。出ないんだよ、うち聖杯今。だって今あったら0円だよ。6分で。6分で0円ほら、縮小しようかな。ほら、0円だよ。ほら、ねえ、これ。ネタになる、これ、明日のね、ネタ。そうね、皆さんね、これ。ネタになるよ、これ、明日のね。ほんと、ネタ。うん、ねえ。そう、これ。あ、萌えちゃん、ありがとう。どやさ、どやさ、どやさ、ありがとう。うん、ねえ。0円だもん。徳光さん、5個ありがとうございます。ありがとうございます。ありがとう。ありがとう。あ、徳光さん、ありがとうございます。ございます。言ったらね、飛ぶのよ。ねえ、萌えちゃん、ありがとう。言わないといけないじゃん、やっぱね。そうよ、言わないとダメよ。イベントは。先に中入ってって。あ、OK。よいしょ、いや疲れた。徳明さん、ありがとう。あ、徳明さん、5個ありがとうございます。よいしょ。でもさ、ちょっとやっぱ私多分ちょっとだいぶさ雑だってんの、自分でも分かるわ。だいたい、いや雑だったなと思うわ。いやマジでよ。そうそう、あ、雑な歌い方してんなと思ったもん今日は。あてちゃんごめん、今日いけないわ。もう今終わったのよ。あ、表彰状ありがとう。あ、匿名さんありがとう。ちょっと反省会、反省会。うん、いや反省会よ。うん、あみーちゃんありがとうございます。ねえ、表彰状ありがとうございます。なんかちょっとさ雑だったよね、私。もうそこは正直に言ってもらっていいのよ。タヌキで書いてくれる？タヌキで。雑ではないと。本当。よかった？そうかしら。みんな優しいからね、本当。みんな優しいからね。あ、なこちゃんありがとうございます。ありがとうございます。ありがとう。あ、そう、なんかすごい緊張しちゃった。すっごい緊張しちゃった。あ、匿名さんありがとう。あ、ブラカナビありがとうございます。あ、いつもすいません。どやさどやさどやさ、ありがとう。ありがとうございます。いや、私が2番目なんだと思って、なんかね、なんていうの、いや周りがやばすぎた。いや本当、いや周りやばかったよね、本当。っていうか、あの多分1曲目、多分さ、あの清水翔太あるじゃん、あ、多分さ清水翔太さちょっとキー低かったよね、思わない？いや、ちゃちゃ、いつものキーじゃないね、あれ。ちょっと違くない？ちょっとなんかちょっと低いよね、キー、あれ。なんか歌ってなんか低いなと思ったのよ、なんかなんか全然全くさ、いつもすごい力んで歌うから、なんかうんと思ったの、私なんか、うん、そうそうそう、あれと思ったんだよね。そうそうね。あ、こんばんは。そうなのよ。あら、イケメンだわ。ああ、入れて、抱いてちょうだい。そうす、あ、こんばんは。表彰状ありがとうございます。お腹すいたね。お腹すいた。あ、強弱はっきり目でもいいかなと思ったってこと。あ、大ちゃんありがとう。どやさどやさ、どやさ、うるさい。何、もうおかまってうるさいよね、本当。そうね、おかまってうるさいよね。素敵だった。そうなんか声すっごいさ、なんていうの、張りまくってて、なんかさ、うわ、私なんかもうちょっとなんか丁寧に歌えないのかなっていうふうにさ
私は思ったもんね。あ、ネズミありがとうございます。思った。やっぱなんか、なんかもっとなんかうまく歌わないの。あ、徳明さんごくありがとうございます。そうだよね。いや、優しめに歌ったんだけど、なんていうの、マイクがさ、エコーがないのよ。エコー、そうそうそう、わかる、あれエコーがなんかなくて、なんかねえ、なんつうの、すっごい、なんつうのかな、あの難しいの、エコーってごまかせれるじゃん。うん、エコー。ねえ。どうよ。ねえ。ねえ。セラピコ何してんの？あれ向こう誰もいないの？向こうはナオキ兄さん一人残りました。ウリンちゃんは？ウリンちゃんは帰っちゃった？ネットカフェに行く。あ、ネカフェ行っちゃったのか。あ、本当。よかったセラピコね。歌うまかったね。でもなんちゅうの？いや、なんかさ、あれグループ違ったらちょっと優勝したかもしれないよね。それぐらいな、それぐらいよ、やっぱ、うん、レベルが、レベチよ。ただね、 B グループがすごかったと思うのよ、きっと。うん、やっぱり、いや、うまかった。 B はすごかった。うん、 A のみんながもう黙ったもん。うん、そうそう。いやいやいや、そんなことないわよ、あんたもう本当、褒めすぎ、ちょっと。ヨナさん外配信のプロですよね。え、なんで？外？あ、閲覧ってこと？まあ、外ばっかやってるからね、毎日毎日ね。いや、外毎日ばっかやってるからね、ずっと。まあ、雑談も家で頑張って、外もやるみたいな感じ。家の中4時間、外4時間って感じ。で8時間ぐらいやってる毎日。でも慣れたらでも楽しいよ。そ う, です、ね、うん、楽しい。やっぱやりがいあるよ。あんまりあの経験がないんですよ、配信。あ、外配信あんまないの、経験が。あ、そう。え、元歌手？いや、全然違います。歌手ではないの。歌手でも何でもないんです。歌うまいね。元々？元々？歌が好きで、はい、うん、ずっと歌ってた。一人一人ぼっちで歌ってました。ん？一人ぼっちで歌ってたんです、家で。あ、そう。配信で歌枠やってる？ 3年前ぐらいに。あ、3年前からやってんの。うわー、すごいね。これ絶対ファン増えたで。知っていただけたらいいなと思いますね。え、ほんと。え、ライブとかはしてないの？ライブはしてないですね。もったいないね。コロナから全然。もったいないね、ほんと。ねえ、なんか聞きたくなる声だよね。ありがとうございます。ねえ、ソフトな感じで、ちょっと優しい感じのね。うん、本当。いや、ライブやった方がいいと思う、絶対。本当に。そうそうそう。ドラヤンっていう名前でしたの、昔は。あ、そうです。昔。リスナーさんがなんか来たよ。昔はそうです。ドラヤン。ドラヤンね。ドラキュラみたいな。あ、ドラキュラみたいなやつを。ドラキュラみたいだって言って、その人が来てくれた人がつけてくれた。いや、本当。え、最近離婚したの？まだしてる。結婚してる、結婚してる。え、コメント今あるんだよ。怖いね、うちんところ。え、結婚、まだ結婚してきてんのね。まだ今結婚。子供いるの？子供もいます。あら、ほんと。え、今いくつですか？私ですね、うん、私は45です。45歳。若く見えるね。若作りしてます。え、中でもう一回歌ってよ。何か、あ、中で何か歌って、次ね。え、もったいないよね。また中で歌ってね。うん、本当。じゃあ歌って。また来週来る？
や、あの仕事をやってまして、うん、夜とかが多いんで。来週は無理？なかなか月曜無理。来週は来週で誕生日会なのよ。誕生日会、パニさんでした。そう、そう、パニちゃん誕生日でね。誕生日で、あ、夜勤なのか。残念だね、本当。じゃあまた来てね、はい、また会いましょうね。また会いましょう、ぜひ。どうもありがとう。私も中入るからね。うん、後で荷物積んでね、はい、後ほど。じゃあね、はい、どうも。ぜひ仲良くしてね。ぜひぜひ。うまかったね。あ、ちょっと待って、荷物ちょっと行くから、荷物積んでいくから、荷物。そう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 、荷物なんなのあんた。いらっしゃいませ。姉ちゃんありがとうございます。なんなあんた。いらっしゃいませ。どやさどやさどやさ、ありがとう。何あんた。パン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 。あんた久しぶりじゃない。なんなあんた。えら、なんなのこの人、慣れ慣れしいわね。なんなあんた。立場を分けなさいって。お家がないからって。立場を分けなさいって。この人今お家ないんだって。お家、プニプニちゃんにあれでしょ、捨てられたんでしょ。でもあんた悪いんだよ、あれ。もう話聞いたけどさ、あんた悪いんだよ。ねえ、ちょっと、なんであんた悪いんだっけ。なんであんた悪いんだ。待て待て、なんで悪いか分かんないよね。でも大体分かるよ、あんた悪いって。なんで。あんたが悪いんでしょ。何したの一体。いや、別に俺が悪い。浮気したんでしょ。浮気はしてない、別に。嘘つき。本当に浮気ってどこ、ね、どこまでが浮気なの。ん、どこまでが浮気なの。金の問題か。あんた金、金やめ、あ、そう、思い出した、金だ、お金だ、思い出した。私、そうそう、お金貸したのにお金返さなかったってやつよ、最低。借りてはないんだよ。何なの。現金で借りてはない。ただ前の家賃の滞納とかがあったわけ。それもお金じゃん、一応。まあね、うん、で直でもらったわけだよ。ほんと、いくら。12万と。ああ、そう、やばいね。まだ返してないの。返す。まだ返してないの。返す。わあ、ほんと。でも月末に大きいお金入ってくるから、そこで、うん、そこで返すの。返す。え、どこまで浮気なのっていう男は大体浮気ラインが何を超えてるだっけ。マサン帰るの。マサン帰るの。え、帰るの。帰る帰る。なんでマスヤン帰るの。なんでって言われたら明日。え、配信終わったの。終わったよ、なんでマスヤン帰るの。これはもう明日もあるからね、帰らないと。明日何やるの、デート。いや、あの鍵の引き渡しあるの。鍵の引き渡し、うん、新宿であの家借りる、家っていうか事務所借りる。あ、なんか六本木でバーやってんだよね。六本木でバーするかもしれんみたいな。あ、かもしれない。そう、あとあれだな、あんた金林さんのことお疲れだったね。いや、でもまあまあまだ楽しく継続するよ、金林さんと、ね、今仲直りしたの。仲直りしたっていうか、うん、一回俺この間ブロック入れたんやけど、金林さんのこと、でもブロック解除したら、ブロック解除してフォローしたら、フォローされとった。じゃあよかったね。うん、すぐフォローになった。まだね、うん、ほんと。何、トラップだったの結構、なんか。いや、まあ言うほどやけどな。真央ちゃんと。あ、まあまあ、あのね、真央ちゃんなんか嫌いみたいだね、配信者のことね。いや、てか俺のこと昔から嫌いの。あ、そうなの。そうやね。それであの病院で払う係の子が、うん、なんか俺のことグチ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 言ってるから、俺もグチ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 言っとったら、うん、なんかあの金林さんやっぱかばっちゃったんでしょ、向こう。まあそうやね、うん、まあね。でも私真央ちゃんもね、気持ち分かるんだよね。あの金林さん、うん、もうあんな、もうあんな状態じゃん、うん、で金林さん介護するってさ、相当あれじゃん、まあ、大変じゃない、そうやな、あの人の面倒見るってね、うん、ん、相当溜まってんのかなと思った、あの人もね、真央ちゃんも、真央ちゃんも、うん、人の介護するって結構大変だからさ。やっぱそうなんかな、うん、いや金林さんでしょ。まあ確かにただでさえな、私嫌なんだけど。じゃあシラフでもまださ大変なのにさ、病気でしょ、もう絶対私無理だわ、本当放置するわ、本当。それぐらい多分頭おかしくなっちゃうな。ああ、介護してるがん、うん、あ、そういうことか。当たるところがないの、一番家族って。ああ、そういうこと。だ、家族が一番虐待すんの。ああ、介護してるのにってことは、うん、介護者を一番虐待するのは家族なの、大体全部、うん、職員だと思うじゃん、違うのよ、うん、家族が大体虐待するの。家族なんや、うん、身近な人のが一番虐待するの。ラスコイ、ありがとうございます。ラスコイサロニー、ありがとうございます。すごすぎー、それ何それ、すごすぎー、何それ、ラスコイ、何これ。
こんなんやってんの？そう、こんなんやってる俺。マサヤンバージョンこれ。いや、なんかみんなやってるくない？なんかこんなやってる、こんなの。なんか適当にパクったか、なんかえ、やってないかな。めっちゃパリピじゃん、これ。なんすかーい、こうやってんの、これ。ほんと、うん、俺こんなんばっかり。だからマサヤンの気持ちすごいわかるのよ、うん、すごい、なんかほら、あなたも送迎したりとかさ。まあまあまあ、でもやってあげたとは一個も思ってないの、ほんまに俺、うん、あのやらせてもらってたって思ってるよ、うんうん、やっぱり閲覧も来るし、美味しかったと思ってるよ、俺。まあね、確かにね、やってあげたとは思ってないし、なんか怒ってるか言うたら別にそこまで怒ってないっていうか、うん、まあ、ネタやでな、うん、ね、アメイちゃんラスコイ、ありがとう、ラスコイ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 。でも最後までやっぱ面倒見たいでしょ、なんかあったら。まあ別に、ね、そこまでなんか誰かおるんやったら別にいいって思ってる。あ、そう。それこそ葬式も、うん、一応俺段取りしたけど、もともともっと違ういい葬式できるとこがあるんやったら、そっちでもかめへんって俺言ったし、うん、あ、そう。めいちゃんごばい、ラスコイ、ありがとうございます、ラスコイ、ラスコイ、ラスコイ。あ、そう、そうだよね。まあ、別に俺が絶対したいと思ってない。あ、そう。チューバイラスコイ、ありがとうございます。え、ゼロワン君吐血したんだって。なんか見たよね、今日チラッと聞いた。口から吐血したって、うん、でお腹もなんか腹水みたいにこう、なんかこうなってて、ぺったんこで、ね、こうなってんの、お腹。そうなの？妊娠中みたいな。え、その肝硬変の腹水みたいな。なんかリスナーさんがなんかその X 上げたやつ見たんだけど、うん、口から吐血したって聞いた。そうなん？で病院行ったんだよ、確かね。なんかあれやんね、駒井くんが行ってたやつ。行った行った、一緒に行ったね、うん、どうしたの？ピッチャーどこ行ったのかな。あ、荷物とりあえず戻してまた来ようかなと思って、少しだけ。危ない、あ、気をつけよ、マリちゃん。やめなさいよ、気持ち悪いね、またあんたかいな。またあんたかいか。私だったもんね、え、ほんと顔でかくなったんだからね。太りの顔でかくなったよね。そうか、お疲れ様でした。何が歌のやつ。何が？いくら賞金？2万円もらった。あ、2万円。で、ファンタスティックもらえるとママから。ごちそうさまです。なんで？なんで？マサヤンかおじさんよ。ええー。まあまあよく。でもなんかみんなでなんかまたやりたいね、打ち上げね。いや、やりたいやりたい。やりたくない？ひどんな忘年会は？違う違う。そうなんだけど。歌、歌を。今回の歌のメンバーだけでさ、なんかやりたくない？打ち上げ。いつでも皿洗います。本当？やりたいね。なんかみんなでやりたい。うわ。徳明さん、ありがとう。どうしたの？あ、またね、マサヤン。お疲れ。またね、バイバイ。車で歌ってみたい。私も歌いたい。歌いたいよね。私も歌いたい。じゃあね、お疲れ。どうしたの、ピカチュウちゃん。お店？暇なの？暇です。お店？何のお店だっけ？あのオカマバーだよね。オカマバーとゲーバー。あれゲーバーじゃないよね。ゲーバーとニューハーフ。あ、ニューハーフバーだよね。はい。あれなんか おまんこかなんか見せてる子でしょ。はい。暇なんですよ。あの店やばいよね。おまんこ見せたりとかして。暇なんですよ。そうそう。あ、なんでスタッフ同士結構罵り合ってるの？あ、前から？はい。ああいう売りなの？はい。あ、本当は仲いいの？仲いいですよね。表上では罵り合ってディスり合ってるの？みんな仲いいですよ。怖いんだけど、なんかすごいなんかその店。ね、今日いたんですね。本当？前行ったじゃん。はい。うん。ですね、そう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 。な、あ、仲いいんだ本当は。はい、あ、そう。ごめん、なんか私ちょっと勘違いしてたわ。本当。あ、ね、今日レコード。あ、めーちゃん、ありがとう。レコードの日ね。うん？レコード大賞。そう、今日もレコード大賞の日なの。ね、こっから何お客さんを引っ張っていこうって感じ？うん、じゃなくて、まあ、二丁目うろうろして。あ、暇だから？暇だったらちょっとお散歩してます。あ、お店の人はオッケーなの、それは。はい、あ、そうなんだ。暇なのにお散歩してます。あ、そうなの？勝手に回しながら。マジで？いや、すごいよ、ピカチュウちゃんのお店は、皆さん。お散歩します。もうね、すごいよね。暇だったらたまに、うん、ある意味ちょっと圧巻するよね。捕まえられなかったら、うん、知り合いの店飲み行こうって自腹飲み行ったりたまに。あ、そうなの？今日暇だったらもういいや、諦めた。あ、そう。あ、めいちゃん、ありがとうございます。ありがとうございます。お店の中入ればいいんじゃない？あ、あ、もういいかな、もう、ね、ママの店入ればいいんじゃない？もう呼び込み中いいかな。いいんじゃない、もう入れば。だって5時までだもん、仕事は。じゃあもう入ればお店の中。3000払って。うん、お店の中入ればいいじゃん。入って配信やるからね。うん、やれば。そうすれば。誰かにバレてもいいよ。いいじゃん、バレたって。別にね、入んなさい。入ろう。うん、入んな。うん、入んな、入んな。今日だってもう無理よ。ガラガラ。月曜日っていつも暇よ。あ、月曜日その格好でも無理。うん、一組はでも早いじゃん。
捕まえた？翼くんいる？翼くん見て、ほら見て翼くんどう？はい、翼くん私を抱けるんだって。無理よ、何が無理よ、どうしよう。あ、お客さん捕まえるのね、この時代からもう無理よっていう、ね、翼くんな。え、前々におちんぽしゃぶられた人、ね、何の話を紹介してる、紹介の仕方が、ま、前々のおちん、前々がおちんぽしゃぶったもん。何の話してるの。翼くんのおちんちんしゃぶったもん。何の話してる。もう暇だから入るよ。店入ればいいじゃん、今日休みなの。看護師お休み。あ、今日もお仕事です。明日は、嘘、はい、朝から。あ、16時からです、夕方から。よか、夜勤なの。夜勤です。わ、大変だ。頑張ります。でも大食いすごいよね。わ、ありがとうございます。ワンコそば見てるよ、はい、させてもらってますずっとやってるの、ワンクリそば。え、6回目です今日大丈夫なの、あんだけ食べて。え、巨大パフェも食ってるよね。あ、そうです、そうです、巨大パフェ見てるよ。あれもう食えなかったですね、やっぱね。え、半分残しちゃいましたね。すごかったね、あのね、巨大パフェのやつね。60センチですって。うん、あれやばいね。あ、死ぬで。じゃ、若いのにあんだけ食べたら病気なんだよ、はい、看護師だから分かるでしょ。そう、そうなんですよ。だいたいそれ覚悟で。いいの、なってもいいの。なってもいいです。もう糖尿病になってもいいの、はい、いや、いや、やめた方がいい、ね、思わない。絶対やめた方がいいよ、しんどいよ。いや、うん、なんかあれですか、薬打ってるんですか。打ってるけど、そうなん。いや、もう、はい、やめた方がいいよ、絶対。辛いよ。そうですか。辛い。え、毎食？あの、うん、あの週に1回やってるけど、インスリンは毎日じゃん。インスリン毎日ですね。そうそう。いや、あんた若いから何も知らないのよ、はい、27歳なんで。まあまあね、言ったら、はい、やめた方がいい、絶対。皆さんね、やめた方がいいんだ。いや、糖尿になって辛くなっちゃうよ、はい、薬もね、ね、飲まないといけないし、打たないといけないし。覚悟。副作用も辛いしね。大丈夫です。いいの、はい、食べたいものも無理だよ、食べれなくなっちゃうよ。まあ、それで死ぬなら本物。まだあんたはじゃあムカつく、じゃあじゃあムカつく。あなた本当に何、医療系なの。はい、看護師バリバリやってます。じゃあ看護師の発言じゃない、その発言は。じゃあじゃあね、看護師だからこそもう諦めてるってところ。なんかそういう発言よくないで。確かに、看護師。あ、匿名さん、ありがとう。ラスコイ、ありがとう。ありがとうございます。ありがとう。一生のお願いなんですけど、無料流してください。何あんた、無料流してください、お願いします。何なんあんた、何この人、一生のお願いなんこの人、一生のお願い。あんたはいいのよ、ほんと。このままだとマリちゃんイベント、知らないわよ、あんた知らないよ。流す必要があるのよ、あなたに。いろんなさんに何のメリットがあるんだよ。何得よ、あんた、ほんと。何得だ。何、ピカチュウ来たわよ。ごめんね、翼が中入って。あ、全然大丈夫です。え、後で、後で入くね。後で行く、はい。待ってて。中で行く。あ、ドア閉める？お願いします。なんだ、あんた、なんなのよ。無料だけ、知らないわよ。なんなの、無料投げてって。どういうこと、皆さん。無料だって、皆さん。無料流せだってよ、皆さん。マジで。そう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 。お願いします。言ってごらん、この枠で言ってごらん。みんなに、ほら、言ってごらん。ほら。ね、お願いしてごらん。無料お願いします。ユージに無料お願いします。ユージ君に流すだって。やだ、多い、やだ。無料な、無料な、なんか流してほしい。私の靴、待って待って、それ向こう持ってくから。私車に持ってこ、そう、車で来てんの。今何位なの。今15位。何位入賞なの。10位入賞。10位だって、皆さん。10位入賞だって。あ、10位なんだ。でも10位だったら結構いけそうだね。 このイベントに命をかけてるんです、私は。え、私はこのイベントに命をかけてる。薄っぺらいな、ほんとねえ。こう命をかけてんです、私は。あ、そう。じゃあ寝ずにやれば。寝ずにやってます。うん、ねえ、寝ずにやれば。あ、ねえ、ほんと。パニちゃん、はい、金くれだって。言ってない、言ってない。じゃあそうじゃん、だって流せって。金よこせでしょ。何、金よこせだって。誰が、うん、そういう男ですよ、やっぱりね。違う何なのよ。言ってないでしょ。パニちゃんち住めばいいじゃん。本当は、本当は家住みたい。どっか住みたいんでしょ。ねえ、パラサイト。パラサイト。ユージにお願いします。あそこはでかいんだよね。ユージにお願いします。あそこすごいでかいんでしょ。17、8センチぐらいの。おちんぽでかいんだって。そうそう。ねえ、みんな痛いって言わない。言わない。言わないの。17センチだって。いや、17センチ入んないの。加える。やだ。
いらない？いらない。十何センチはやだ。いらないって、オカマにも振られたね、あんた。でもね、ユージ君まだ若い、20代じゃないの？うち、35。35歳だった。あ、結構いってん、35歳でね。嘘でしょ、ユージ君、Tinder してんの？うわ、やった、最悪。別にいいけどさ、そうそうね、いいけど別にね、最悪って別になんとも思わないけど。あ、そう。あ、Tinder やってんの？やってない。あ、違うの？あ、Tinder はやってないんだ。やんない。あ、そう。ちょ、靴いいよ、そこ置いてても別にね。じゃあ、これ。あ、いいよ、いいよ、いいよ。うん。あ、けおちゃん、ありがとうございます。ありがとう。ナイス。みんな押してね。お願いします、ナイス。閲覧も毎日1しかいなくて困ってんですよ、閲覧も1しかいなくて。え、何が？閲覧も毎日1しかいなくて困ってんの。閲覧1人なの？閲覧1人？嘘でしょ？本当に1人はいるんでしょ？はい、1人はいるんでしょ？じゃあいいじゃん、1人いるんだったら。まだねえ、そうでしょ、毎日1人で話してるんですよ、毎日。いいじゃん、1人でいいじゃないのね。ねえ、今日何してる？一本釣りで頑張りなさいよ、だって。今日何してる？それ配信する意味なくない？もうね、LINE かなんかで喋ればいいし。ねえ、閲覧一人だったらね、ほんと。タヌキ一号だから誰だかも分からない。タヌキなの？ほんと。今日ディズニー行きたいんだけどみたいな、うん、一緒に行くみたいな。で、向こうはいいよみたいな。いや、無理。あ、無理っていう感じ？ユージ君なんだろうね、一体ね。ユージ君なんだろうね、何が足りないんだろうね。ねえ、沸かせそうな感じはするけどね。なんだろう、だらしないからかな。なんかが足りない。うん、なんかわかる。うん、ね、なんだろうね、閲覧1でね、アイテム飛ばないって言うんだよ。何が？ユージ君がね、何足りないんだろうねみたいな。一人の人が頑張って15位まで上がれた。多分だらしないんだよね、きっと。全部、うん、心がないのがね。心がないわ、ひどい。心がないのが、心がないわ、ひどい。心がないわ、紐だもんね。うん、紐でもいいとでもいいんだもん。何の？歌歌ってる途中に女の子に DM したって、暴露が。やだ、新宿で今何してるみたいな DM したらしいです。マジだって。オートしてるってこと？え、あの、うん、DM し女の子に DM してるんだって。さっきあの歌歌ってる時。はい、で、いってらっしゃい、いってらっしゃい。ありました。いってらっしゃい。翔くん、いってらっしゃい。後でね、翔くんね。後で行くわ。バクロ？バクロありました。バクロ。バクロ。なんだバクロ。カラオケが始まった。カラオケ。あ、セピアくんかな。違う？じゃない？ねえ。じゃない？きっと。そうそう、セラピー君か。歌ってんの。ねえ、歌うまいね。ほんと。いや、私ね。いや、私ね、無理だと思った、今日、今回は。いや、2位になると思わなかったのよ。見て、これ、ほら。2位だって、あの、ほら、これ、最優秀歌唱賞だって。ねえ、最優秀歌唱賞。そうそうそう、ねえ、私がいいのと思っちゃったもん。いや、ほんとほんと、いや、私がやっとっていいのって感じだったもん。いや、マジで。え、待って、あのさ、歌唱賞ってのは2番手なの、やっぱり。何、じゃあレコード大賞とかで、何、あの歌唱賞取ってんじゃん、聖子ちゃんとかも。あれも何、じゃあすごいんだね。じゃあ2番目で結構ね。でしょ。そうそう、ねえ、じゃあすごいんだね、あれじゃん。あるじゃん、歌唱賞みたいな、レコード大賞みたいな。でしょ。おいくら、え、これ何、これさっきの歌でしょ、これねえ。これ車の鍵ないの、車の鍵が。ねえ、飯食いたいね、飯ね、ご飯食べたいね、ほんと。ふじみちゃんとご飯食べたかったね。でもね、ふじみちゃんかなと思ったのし、実はぶっちゃけ、いや、ふじみちゃん撮ってほしいなと思ったんだよ、私ね。うん、そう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 。いや、ふじみちゃんの可能性もあってるね。うん、
いや私、いやコメント欄とかだってね、藤見ちゃんラーメのちゃんだったけど藤見ちゃんに変えましたって結構ブワーってあったよね、コメント欄も。そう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 、うん、いや私もしかして藤見ちゃんかなと思って、うん、ねえ、なんなの、ありがとうございます。来たの？はい、いっぱい来ました、ありがとうございます。優しい、よかったね、よかったわね、ありがとうございます皆さん、よかったわね。鍵内の鍵が、あ、どういった鍵、ありがとうございました皆さん、分かった分かった、よかったわね、よかったよかった、もう十分でしょ、はい、ありがとうございました、はい、じゃあね、じゃあね、後でね、後でね、後で、後で、後で、うん、どうも、車出して、車の中かな私、うん、ね、車の中かな私、うん、いいえ、 Wi-Fi もついてる、え、 Wi-Fi じゃないよ、大丈夫大丈夫、いやウリンちゃんねうまいんだけど、なんだろうね、いやすんごいうまいのよ、うまいんだけどね、いや上手上手、うん、え、何、そうだね、こうここ一番引かせるところかなっていうところでちょっとこうあのね裏声になったりとかあったから、そうだね、うん、そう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 、うん、え、でもうまいよね歌ね、いやうまいと思う、うん、本当、え、ちそういうこと言っちゃいけないの、うん、そういうこと言っちゃいけないの、本当ね、うん、いや歌はね難しいのよ皆さん、じゃ歌難しいのよ。私だって言われたもんだって、え、いやあの雑だってコメント欄とかでね、いやわかるもん雑だって、え、私だって、いやあの今回のコメント欄はあなるほどなって感じよ、私もねずっと見ながらね、あそうだなみたいな、ね、もっと優しく歌えばよかったなとか、そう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 、ね、でしょ、いやでもねみんなうまかったよ、うまい、うん、そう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 、うん、ね、いや震えた私は、私で黒チームでも皆さん本当にうまいのよ、うん、ねえ、本当あの音、いや黒チームは本当にうまいのよ、いや山ちゃんも本当はうまいのよね、いや本当、いや本当に黒チンに言ってた、なんか本領発揮できなかったって言ってた、悔しいってね言って一番、うん、いや私知ってんのよ、山ちゃんもうまいよね本当は、いや山ちゃんもうまいんだけど、なんちゅうの、うん、いや山ちゃんもっとうまいの本当は、うん、ね、普段うまいのよね、え、いやほんとほんとね、え、いやー多分だと思うよ、あのその何ていうの、その場の雰囲気、その何ていうの、そのまあ言ったらさプレッシャーもあるわけじゃん、あ猫くんもうまかった、いやみんなうまいのよ、その場のプレッシャー、周りの雰囲気、あと自分のコンディションとかもあるでしょやっぱり、あと音響とかもあるじゃん、うん、ね、エコーがなかったじゃん全く、そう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 、ね、あのエコーがないのはちょっとあれだよね、うん、お疲れ様でした、あ帰るの、そう僕今日仕事なんですよ、朝から、あ午後から昼ぐらいから、あらそう、お酒飲んで車で帰る感じ、気をつけてね、ありがとうございます、いやいや飲んでないです、またね、何してるの普段は、タクシー運転手です、あ、
タクシーなの？そうですそうです。何このタクシー？何来てるタクシー？あ、乗らないですよね。誰このタクシー？分かんないです。何このタクシー？え、車なんでね。本当、え、タクシーって何？はい、安く乗るじゃないの？普通のサラリーマン。安く乗れるの私たちも。私たち、ま、基本的には全く割引がないっていう。あ、そう。9000以上乗ると安くなります。あ、そう。高いです。本当。あら。ね、この間川口お会いして覚えてます。川口だったね。あ、西川口の。覚えてる。そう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 ね。はい。え、何あの何、はい、バイセクシャルでしょ。バイセクシャルみたいなもんじゃないですかね。ね、バイセクシャルっぽいよね。 ありがとうございます。男も女も両方ともいけそうだよね。まあ、経験はないんですけどね。男の人好きでしょ。あ、まあ、可愛いと思うでしょ。まあ、可愛いっちゃ可愛いですね。誰が可愛いと思う。誰が可愛い。翔くんとか可愛い。翔くん、翼くんとかみんな優しかった。可愛い。可愛いっすね。エッチしたいなと思う。エッチはしたくはないんです、ね、飲んでて楽しいっすね。あ、エッチはないのか。エッチはしたくないっすね。エッチはどうでもいいのね。エッチは、はい。まああの男の子楽しくてわわわって感じ。あ、そう。家族いるの？家族います、います。男の子2人います。あ、そうなの。小2と年少が。あ、そう。はい、あららら、大きいんだね。気をつけてね。はい、皆さんも気をつけて、いつもありがとうございます。こちらこそ。はい、失礼します。ありがとうございます。どうも。はい、ありがとうございます。どうも。いやあ、私ね、私はひどかったな。人のこと言ってる場合じゃないのよ、私は。私もひどかった、うん、ねえ、そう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 、ねえ、ほんとよ、ねえ、うん、ひどかった、私は、ねえ、ほんと、うん、すっごい緊張した、うん、ねえ、ナミさん本当良かった、私の歌。本当？本当？そう？やれやれさんが何、ひーちゃん何うまかったって言ってた。あ、そう。ラムベロちゃんはすごかったよ。そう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 、うん、ねえ、そうね、曲のバラエティっていうか、なんていうの、やっぱみんなあれ、あそこら辺聞いてると人は分かるけどさ、結構お箱なんだよ。お箱、やっぱお箱で勝負しないとやっぱさ、ダメだよね、うん。あ、いいね、ありがとうございます。みんなお箱じゃない。ね、あ、てっちゃん今日無理よ。もうてっちゃんも4時だもの。ねえ、てっちゃん、ごめんね、てっちゃんね、ほんと言ったでしょ、てっちゃん、まだわかんないから連絡するわねって言って、てっちゃんもう無理なのよ、もう4時だから、てっちゃん、そうよ、てっちゃん無理よ、もう4時だもの、てっちゃん無理だよ、3時だもん終わったの今私、ねえ、ちゃんちゃん3時だよ、歌のこれ最低のやつを。いや結構伸びたね、うん、いや24時かと思ったのよ、うん、結構押したよね、まあ、でも仕方ないよね、うん、ねえ、てっちゃんちまた行ってほしいって。だって私も今日ぶっちゃけね、お昼から12時までに鎌倉なんで、私、皆さんやばくない？やばくない？ほんと私12時までに鎌倉に来いって言うのよ、やばくな私、ほんと、うーん、今日でも車の中に全部積んでんの、化粧品と、あの、なんていうの、歯磨きとかヒゲ剃りとかね。あ、うん、これ終わったな、私配信、まあ5時で終わるんだけど、一応ね、あ、そのまま終わったら行こうかなと思って、うん、鎌倉行こう、うん、車中泊する、じゃないともう起きれなくなっちゃう、そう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 、化粧落としてって感じ、とりあえず、うん、でも5時ぐらいから、でもラブホテル安くなるよね、ラブホテル見ようかな、2時間とか3時間とかね、ちょっと、うん、うん、お風呂も入りたいし化粧落としたいしみたいな、そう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 ね、うん、ムラムラしない、もう寝ちゃいたい、本当、
そう、いやでも、いや今ね違うの、今だってさ帰ってさ寝れると思う、家でだって、でも家帰って5時6時じゃない、7時とか8時とか寝てて絶対無理だよね、本当無理だよ、足立区から無理だよ絶対、うん、絶対展望する、うん、そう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 、そう、まあ、結局爆睡するよね家は、そう爆睡しちゃう、ほんとね、いやーでもすごかったな、ほんとみんなすごかったね、ほんと、ちょっとそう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 ね、うん、このお金、このお金どうするかね、ほんと皆さんね、2万円でしょ、どうしようかな、そう、こういうのはねうちの母にあげようかな、ママにあげる、ママ、そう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 ね、ママ、うん、どう、そうママに何かあったけど、お正月かなんか大晦日か、そうそう、これで、ね、食べてみたいな、どう？好感度上がるかな？え、お正月帰るよ、帰るよ。そうよ。だってもうさ、今日9日でしょ？ 9日だよね、今日ね。あ、今日10日だ。やばくない？リアトツバで4日よ、皆さん。早いわ。ねえ、4日、リアトツオフ会まで4日よ、で15が機長くんのライブ、16パニちゃんの誕生日かパーティー、やばー、ほんと皆さんねえ、やばー、死ぬで、ほんと死ぬで、マジでほんとね、うわすごいよ皆さん、これね、そうそう、あっという間だね、めいちゃんありがとうございます、ありがとう、あ帰ってる、21日はまたライブだ、21ライブ、22もライブだね、ライブライブだね、23ダンス、25、あどうもお疲れ様です、帰るの、帰っちゃうの、あら帰るの、プニプニちゃんも帰るのねえ、何あの男、お金返せねえ、金返しなさいよって感じよね、そうなの、ねえ、あのちゃんからもう騙し取って3万あのちゃんがさっきから取り立ててたよ、嘘、そうプニプニちゃんにか私に返すからっていう名目であのちゃんに3万円を借りて、うん、でそれを私に返さずに何も話知らなくて、ひどいわね、それで自分で使っちゃって、私その話知らなかったのよ、で後で連絡来て何ヶ月もしてから、何それみたいな、全然聞いてないし もらってもいないけどみたいな、ユージひどいね、ひどいよ、あいつひどいね、あのちゃんから騙し取って3万円使っちゃって返され、お盆に貸したんだよ、で未だに返してないからあのちゃんがメッセージ送るじゃん、返してって、そしたら振り込んだよとか、嘘ついてるの、エラーかなとか嘘ついて、またそれをずっとメッセージ繰り返して騙されないじゃん、さすがに何回も、であのちゃんがもういくらメッセージ送っても返してくんないから、もう店に来て取り立ててたの、なんかね住むところも探してるみたいよ、そうだよ、いろんな人に止めてて、そうでさっきも仕事しないでずっと女にインスタやってて、うん、聞いた、で DM やったって子からメッセージ来て、うんうん、聞いた聞いた、そういやーねー、いやーねー、仕事してないのよあの人、ずっとこれやってた、無職なの、無職、じゃあ仕事してるんだけど今ね、うん、タンクトップでずっとカラオケみんなが歌ってる間、うん、ずっと携帯これやってたの、これババババババって DM して、そう私ちょうどね、私が配信してたところの裏にちょうどユージが映るのよ、うん、でユージがこうスマホずっとこれやってんのが映ってて、やってんのか、でその DM 来ましたよっていう女の子から、うん、なんか赤出しで来たの、うんうんうん、いつもユージの枠にいる子なんだけど、うん、そう嘘じゃないの、その子本当に配信してる女の子だから、うん、うん、あらー、仕事しないで女に DM ずっとやって、いやーねー、ほんと大久保で女も買ったらしいよ、あそうそうそう、19歳の子ね、マジ、そうなのに撲滅運動やってたのこの間、うわ、でなんか一般の人をこうやって顔画面ガーってやって映しちゃって、
で一般の人が移されて怒るじゃん。怒るね。なんか怒ったら、うん、このグミがやってみろよ、殴ってみろよとか言って、怖っ、なこって言うの？煽って、そうだよ、煽って、昨日の配信か、うん、昨日の配信で歌舞伎町それやっちゃって、相手の人本当に逆上しちゃって、うん、そのユージと連れの人がいたんだけど、師匠のツイキャスの人、うん、その人のことボコボコにしちゃって、その人路上に倒れ込んで血だらけになってんのに、ユージは自分は配信守って逃げて、マジ？ひどくね。で、あの師匠がやられ、一緒に配信してたんだよ。え、ツイキャスの何師匠出たんだもん。誰だっけ名前、ツーキャスの師匠の人、結構有名な人だよね。熱のある人。そう、誰だ、誰、2人で、うん、あのなんだっけ、その立ちんぼ撲滅運動っていうのをやりながら配信2人でしてたの、うん、向こうはキャスで、こっちそんなこと知ってんのあいつ。そう、それで煽り散らしといて、相手に身代わりになってもらって、自分は配信守って逃げたの。普通だったらさ、配信一旦止めるとか置くとか、せめて向こう側向けておくとかして、ユージが煽ったからでしょ。そう、助けるじゃん普通、うん、助けないで、俺関係ないって警察来たら逃げちゃった。それでその後ヘラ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 しながら配信してんの。無理をするら投げちゃいけなかったわね。無理をするら投げちゃう。ねえ、やばいねあいつ。昨日そんなことやってるからみんな。ちゃちゃ丸って人？大喜利せいやさん。大喜利せいやさん。大喜利せいやさん。誰その人？大喜利せいやさん。大喜利せいやさんっていうの。そう。でも自分は散々 X とかでそのよく募集してるんだよ、その援交みたいなのね、うん、それを買ってるくせに。え、援交してんのあいつ。そう。で、え、女買ってんの、援交しながら。暴露来たんだけど、うん、知り合いから、うん、あの配信中に暴露来たんだけど。え、何、援交ってどうやって援交するの？ DM かなんかするの？ DM とかでするわけよ。じゃ君をじゃあいくらで買えますみたいな。うわー、何それ。その金、お金がないからっつって、うん、同僚にお金を借りて、その同僚が今日コメントしてきたの、うん、そう、俺そのお金貸してって言われたんだけどって。女を買うための、そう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 、ひどー。しかも私付き合ってる間だよ。ひどいね。で、正直言いにくかったけど、プリプリちゃんと交際中だよって教えてくれて。あ、本当。だから彼女いるのにひどいなと思ってたって。あいつ最低じゃん。最低だよ本当に。私いる間だからやりたい放題だったらしいよ。マジ？付き合ってる間だから私とはほらしないわけよ、夜エッチね。そう。あ、もう出しちゃってるからね。出しちゃってるから、あちこちで。あー、ひどい男だね。相当ひどいなあいつね。本当ひどい。さくらさん笑い事じゃないって。ある。女版、え、男版ゆっこ？借りてるじゃん。男版ゆっこだね。あ、そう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 。ねえ。そう。本当だ。でもゆっこちゃんと違うのは、うん、あの色恋使って金借りるとこがあったの、うん、私からは結構。あ、うん、まあ、嘘偽り虚偽で借りたりとかさ、うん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 、そういうところもあったから。確かにね、うん、まあでもお金借りてるねだけでもちょっともう良くないね、うん、やっぱりね。騙されたの。なんか住民票ないから、住民票を家に、あと、うちにね置いてくれたら、うん、あのキャッシュカード再発行できるから、その再発行したキャッシュカードにお金が入ってるから、うん、給料振り込まれるから、それで全額借金返せるって言われたから住民票ことに同意したのに、うん、見返りようでね、うん、じゃあ返してくれんならいいよって住民票置いて、うん、いざ身分証自分がもゲットしたら、うん、金返さないんだから。ひどいね。だからもう住民票抹殺してくださいって市役所に言いたの。うんうんうん。返してくれなかったの、嘘だったの。やばくない？やばいよ。で、女の子にユリを投げまくって、で女の子たちが、配信者の女の子がユージが投げてくれるから今枠に結構遊び来てて、投げ合いしてるわけよ。詐欺師？で、今2位だからね。イベント？そう。え？何言ってんだ今ユージに。そう。え、ちょっと待って、私に今さ15位って言ったよ。嘘。嘘だよ。ちょっと皆さん騙されたわ。マジ？ちょっと今2位だよ。騙されたわ。嘘だよ15位なんて、うん、言ってても15位だからっつって、ね、かわいそうアピールすごいけど全然だよ。だから女と投げ合いで向こうが投げてくれてるから結構順位今回いってんの、うんうん、じゃあ金持ってんじゃないの。もうなんか稼ぎは結構良かったりする。60ぐらいだから好きね、うんうんうん、だけどそれ全部女のバッグに投げたりとか、あと競馬に使ったりしてなくなっちゃう、うん、で金ない金ないっつって。じゃあ金返してないんだ。返してないよ。1円も返されてないもん。え、ママからお金もらうでしょ。もらっても絶対返さない。今回の給料女のバッグに投げちゃうよね。そうそうそう、いつも。そう、競馬と。え、本当、うん、え、ママには一応相談したの？してない。言えばママに。ママになんか余計な心配かけてもあれかな、診療かなと思って言ってないのよ。いや、いや、ママにも言ってちょっとお給据えてもらった方がいいよ。うん、そう、うん、ちょっと前まで1位だったよね。思わない？そう、だって今日のあのやつさ、給料さ、うん、もう全部もうあれじゃない、ほんと振り込んでもらえばいいじゃん。
ね、本当だからあのちゃんも、なんだっけ、そうだよ、ママに言ってあの払ってもらえないかって少しでも全額じゃなくてもさ、取り立てられないかっていう、そうちょっと話してみようかなって言ってた。いや給料天引きの方がいいよね、逆にね。あのちゃんは気遣ってくれて、うん、国ちゃんと半分天引きみたいな感じで言ってくれてんだけど、本当、うん、まあまあ巻き込まれてばっかだね。本当かわいそうだよね。でも、ろくでもないね。ろくでもないよ、本当に。本当ろくでもない。で、私がなんか結構さ、その、住民票送るのも最初断ったでしょ、で、なんか京都行きたいとか旅行行ったのも、断ったらすぐ暴力でしょ。暴力されたの？暴力だよ。噛みつかれて鼻から血出たんだから私。ひどい。ここだって刺されて血出てさ。傷ないの？残ってるかな。でも足が一番ひどいよ。脱いであげようかって感じだよね。もう足が浅くて、何足がもう後残っちゃってすごいのは、あの靴の中なんだけど。あざあの4箇所ぐらい。え、DV すんの？ DV すんの。8回警察だから。え、何蹴るの？ん？蹴るの？蹴る。あざになるってことは蹴るの？だからなんか YouTube とかでも上がってるけど、あの証言してる人がね、私のことお尻を立てないぐらいケツ蹴っ飛ばしてやったとか平気で言うし。すごいね。監禁もされたよね。あ、されました。お風呂場に監禁されたよね。え、風呂に何閉じ込めるの？そう。逃げられたくないから、自分が風呂入ってる間逃げられたら困るから、私洋服のまま浴槽の中に立たされて自分はシャワー浴びてるわけよ。逃げられちゃうからって、お風呂シャワー浴びてる間に逃げられちゃうから。え、そういうやつなの？そう。え、ちょっと犯罪じゃない？犯罪。だから警察何回も。マジで？そう、警察にも警告してもらってるの。なんか信じられないよね。いや信じられないんですけど。マジな話これ。本当？リアルだよね。結構配信でもやってた時あったよね。私ねラジオにしてる時とかね。いやこれ本当警察だっただよね。これ。警察案件で、でも私かわいそうだと思って。ゆうじ君怖いんだけどちょっと。いや結構怖いし。怖いよね。怖いよ。二面性がちょっとある感じがします。そう。この話はいいよ。あ、匿名さんありがとう。この話はLINEください。カレンダー送りますので、買ってください。また。ひろなさん、今イベント中だから無料届けできる。ありがとうございます。ひろなさんにぜひ、無料だけでもお届けお願いします。いや、ほんと。あのとこ怖いね。そう、でも、ユージは、匿名さん LINE ください。すごいよね、あのちゃんにおべっか使っちゃってね。誰？だから、あのちゃんにさっき、金のことで返せよって詰められたから、あのちゃんご機嫌取りに走って、なんかそれでなんかあのちゃんのことをうまく丸め込もうとしたの。いつもそうなの。ありがとうございます。なんかさあれらしいね、都合悪いとなんかスマホ取り上げるらしいね。そう、配信勝手に切られたよ、ね、私がこうやって配信してるじゃん、あいつがやばい犯罪行為をしてるから、こいつがこういう私に暴力振るってくるってやると、バッて取り上げてバッてハード勝手に切っちゃうの枠。やばい。何度もやられたよ、ね、ありがとう。歌舞伎町でもやられて、社内でもやられて、ありがとうございます。あ、おはよう。うん。そんなことすんのね。あ、ネズミありがとう。あいつ懲らしめるかって感じよね、ほんとね。いや、ほんと、あいつ。根が腐ってんね。うん。いや、もうほんと。吉本さんとかパニちゃんとかこうやって肩抱いたりとか、ひこママに向かってやるけど、下心なの全部。ほんと。自分がさ、都合よく下心。あの泊まらせてくれたり、お金だったりご飯を持ってくれたりとか、そういう下心でやるから、そういうことを気がらわしいから触んじゃねえよとかも。でもなんかあのパニちゃんも結構もう見透かしてる感じしたよ。見透かしてるでしょ。だから何回か泊まりきたら分かったから、多分吉山さんとこ今回行ってないとこ見ると吉山さんももう見放したんだと思う。いや多分パニちゃんもなんかあったんじゃないと思うよ。あ来たわ。何が？どうしたの？ちょっと出てこい。ユージ君？何も言ってないよ。何も言ってないよ。何も言ってないよ。何あれ？怖くない？何あの人？怖くない？でも昨日の歌舞伎町すごかったよね。でもさ、でも私が詰めるわけにもいかないもんね。関係ないし私もね。そうなのよ、関係ないのにさ。利害関係がある人が言うのはね。そう、あのプニプニちゃんとか言うんだったらわかるけど。そうそうそう、あのママとかね言うなら分かるけど、うん、そうそう、なんで関係ねえじゃんって言われたら終わりだからね、うん、ぶっちゃけ、ね、でもさお金は絶対ちょっと返してもらった方がいいよ。返してくれないの言っても。あ、じゃなくてママとかに。あ、ママとかに言って、ね、そう。でもあの人、うん、1月から北海道で仕事するからいなくなるよ、関東から。1月うん、え、行っちゃうの？うん。え、じゃあもう逃げとくじゃん。
そう、釧路で仕事するから。釧路に行くの？消えるの？鳩がいるのね。うん、何？いや違う、私がブロックすればいい話じゃない、鳩。どうしたの？12号ブロックする。何？じゃないよ、今100人ぐらい向こうよ、ほら100人ぐらい向こう飛んでる鳩めっちゃこの言ってる話が全部向こうに行ってんのよ、なんか全部向こう行ってるのよ。顔めっちゃ変わってんね。あ、皆さんそれ言ってますよ、顔が変わるっていうか。いや今ねちょっとね引きつってる顔してるから、図星なんじゃない。そうなんですよ、これ多分全部書いてることが。そうなんです、そうなんです、そうなんです、だよね、絶対、はい、そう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 、へえ、監禁の話もしてるみたいな書いてるもんね。15人も嘘だったんだ。だってそう、そう。飛んでますよ、どんな人。ええ。ここに閲覧だね。わ、2位だ本当皆さん。イベント2位だ、嘘つきだわ本当あいつ。な、嘘つきね。嘘つき本当。店の前でやめようよ。本当嘘つき。ママに行った方がいいよ、だってやっぱバイト代受け取った方がいいよ、だってやっぱりほら。受け取れるんですか。ママに相談できないかな。いやでもね、多分今日気分いい時でいいんですか、こういう気分の、そう、なんか今日みたいなさ、レコード大賞みたいなね。ああそうだよね、そうだよね、そうだよね。でもさ、そんなこと言ってても1月飛んじゃうよ。うん、日田さんの向かいかな。違う、誰この人え、でも1月飛んじゃうんでしょ。そう、どうするのそれ。でも今月イケメンよ。あ、本当だ、かっこいい。今月中に用事ですか、ここの。あ、こっち側ですみたいな。かっこいい、あ、ごめんなさい、ごめんなさい。かっこいい。ほらもう、ね、今日の無料のママに何給料差し押さえして、いやいやどうするどうするん、なんかね、給料ね、本当差し押さえしてもらうって言ってるわみたいなさ、もう氷飛んじゃってる。あと誰がこれ言ってんの、何号、何号、12号ブロックしたけど、何号の12号、僕でもないで、この12号僕でもない方です。そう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 、だから、今月中に半分は返してくれると一応ね言ってらっしゃる。本人は今月中に半分返してくれる、14万の半分返すと言ってるけど、でもそれ守られたこと一度もないので、まず、うん、今まで何回も、うん、でさらにはだよ、この間つい何日か前に配信棒が壊れたんだけど買うお金ないから貸してくれとメッセージが来たの私、うん、ってことはお金ないってことだよね。いや、お金はあるけど、だって配信棒なんて3000円ぐらいで買えるんだよ。うん、その配信棒を買うのも惜しいんじゃない。そうかもしれない。うん、ね、うん、そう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 。え、どうすんの？今日は黙って帰る感じなの？でもこれさ、誰かに多分間に入ってもらったら絶対よ。そうなの。でもあのちゃんもこのままではやっぱもう引き下がれないのよ。そう。どうしても3万円、うん、生活大変なんだって。これ多分ね、2人で話し合い無理だよね。そう、プニプニちゃんとユージ君も、うん、絶対無理だよね。だから DV したりするんだよ、足にあざができたりとか。脱ぎましょうか今みたいな、ね、いやいや、まあまあね、本当にそうなんですよ。そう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 、いや、ネタじゃないっつうのよ。ねえ、うん、だってもうネタじゃない、血が出てる時とかさ、やられた後とか配信してたよね、私ね、めちゃめちゃ配信してたよね。ああ、ママがいいのかな、だって病院行く時もね、うん、そうそう、差し押さえなんてできるわけないじゃん、だって弁護士通すだけよ。言ってるらしいよ、向こうで、向こうで結構ね、いや、向こうで結構荒れてるみたい、皆さん。そうそうそう。え、でもひどいね、殴ったりとかして。いや、殴るのはありえない。12号はこいつのガチ恋なんだよ。よく我慢できたね、うん、我慢できなかったよ。いや、結構耐えたよね。耐えたよね、1年以上耐えたからね。恐怖で恐怖に支配されてて、なんか抜け出せなかったの。だって洗脳系だね。追い出すと家にさ、ピンポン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 と来るわけだよ、うん、で開けないとどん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 ガンガンガンとか言って、うん、で私イケア立ってるからイケアの方に一回逃げたの、うんうん、そしたらイケアの方まで来て、あの鍵閉まってるじゃん家、うん、そしたら私が寝てる部屋がわかるから、寝てる部屋の外の壁のところをガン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 って外からやってくるんだから、家壊れるかと思ったもん。何、うるさいんだけど、うん、だからやることなしとか。でも今日よく会えたね。あ、でもだからボディーガードで来てくれた。あ、そうなの。リスナーさんがボディーガードで来てくれたの。あ、怖いからか。そう、
みんなが必ずいたボディーガードねつけた方がいいし、私ステッカーもらうのに、今日ベニちゃんがステッカーをなんでか知らないけど、ユーチに渡しちゃったんだって、やっぱ毎月やってたからじゃない？誰ベリーさんって？ベニちゃん。ベニちゃん？あの DVD とか作ってくれてる人。あ、そうなんだ。あ、お兄さん。お兄さん。お兄さん。お兄さんね。お兄さん、いや。ちょっと。お兄さん。お兄さん、かわいい。ね、かわいいわね、お兄さんね。未だに私のことを。乗ろかな。気持ちを動かし、揺さぶって。相席で、横ね。横乗っちゃおうかな。ね、ドライブみたいな。そうそう、ね、いいね。イケメンだったね。かっこよかった、爽やかな感じでね。やめましょうよ。なんか反応投げキッスやめてくださいよ。いってらっしゃい。いってらっしゃい。いってらっしゃい。釧路に行かないって言ってるって本当なの？何？釧路に行かないって言ってるけど、でも行かないの？コメントないでしょ、そんなの。ない。じゃあ行くでしょ。それはあれじゃない？後ろじゃ36号さん言ってないらしいよ、ユージ。ユージ君、ユージ君行くの？ユージ君釧路行くの？あ、なんかあの来年から北海道の方で。本当に行くの？釧路。行かないんですよまだ。同僚の仕事で一緒に行くって言ってて、そう同僚が誘って。私ね嫌いなのよ。その女にさ暴力来るやつ大嫌い。ね。敵だよねみんなね、女に暴力振るうなんて、わかるの？力では絶対勝てない。嫌いだよね。あ、バブさんありがとう。もう終わっちゃったの？バブちゃん帰っちゃったの？な、何、ユージ君は何も悪くないって、頭おかしいんじゃないの？ DM して、うん、何、大ごとにされてるぞって、そもそも大ごとじゃんね。ねえ、すでに大ごと。何言ってんの？女に暴力振るうやつってひどいよね。仕事してんじゃねえよって言ってやるよ。誰が言ってんの？ひどいね、ほんと。こんなに怖いんだけど。呼びました？何を？呼んでないし。呼んでない。うん、なあ。仕事しな？え、釧路行っちゃうの？嘘つきだから呼んでないし。釧路行っちゃうの？え？釧路行っちゃうの？行かない。え？行くなんか一言も言ってないよ俺。1月になんか行くって聞いてよ。誰そんな嘘情報流してる？ええー、そうなんだ。飛んできたよなんか。そうなの？うん。あなた15位じゃないじゃないのよ。北海道行くって言ってたじゃん。あ、出稼ぎ？うん。行くよ。あなた2位って言ってたじゃん、今2位じゃないのイベント15位とか、あなた言ってて嘘つき、なんで嘘つくのよあなた本当ね。えっていうかお金借りすぎ、あっちこっち。でも菅原の件はあなたに関係ないから申し訳ない。いや私の件じゃない、あ、菅原君の件じゃなくて私のこととか言ってただけで。菅原の件は言わない。誰、菅原君って？同僚ね。あ、同僚の人？何、昨日なんか揉めたの？ツイキャスかなんかで。歌舞伎町でね。歌舞伎町揉めたの？揉めてはな、俺は揉めてないよ。え、嘘でしょ？だって自分煽ったじゃん。煽っただけで。ゴミカスが殴ってみろよってやったじゃん。煽っただけで、別に揉めてはない。煽って実際隣の一緒にいた師匠殴られたじゃん。ボコボコに殴られた。でも俺は関係ないの。立てなくなって違う。でも煽ったのに関係ないの。え？煽ったのに関係ないの。煽ったのに関係ないっていうこと？散々さ、いや別に俺のくらいじゃん。そしたら煽った俺のほうにね、俺に煽りで勝てなかったから向こう行った。で自分は助けないでさ、配信ずっとやってたじゃん。え、だって警察にあっち行けって言われたんだ。いやでもさ、やられた時点ですぐにいきなり警察にいなかった。なんで関係ないじゃん。俺のほうに来たら俺は助けに。関係ないの、一緒に配信回してた人なのに。うわ、隣で仲間殴られてるのに関係ないんだ。関係ない。何、もう何、ほったらかしてもどっか行っちゃったの？そう、ほったらかしっていうか、別に俺は近くにいたよ。近くに警察が来て、警察にもう用事ないんだったら、いや10万と一緒だから、お帰りくださいって言われたから帰った、自分が会うても関係なくて、助けもしなくて関係ないと。だって結果が弱い方が悪いんじゃんね、そんなの。一緒に配信してた仲間なのに。え、あいつは一応友達でしょ。あいつはなんか友達と電話しただけで。キャスの人でしょ。違うよ、わかんない。え、何、煽って、あんたが煽って向こうも怒っちゃったってことでしょ。じゃあもともとそいつとなんか揉め、バチバチ揉めてたみたいで。え、なんか私聞いたら、なんかあなたが携帯電話のその一般の人を映してて、その一般の人は怒って、じゃないの。もともとめ
向こうがなんかスライムみたいなこと多分ね知り合いだったんじゃない。スライム？でも一般人の顔をあんなドアップで写すのおかしいでしょ。何？怒るに決まってんじゃん。だってうえっとこうやって写したら怒るに決まってんじゃん。じゃあイキリスト君にもそれ言ってくれる？イキリストさんの話今関係ない。イキリスト君も同じことやってるから配信で。じゃあ別にイキリストさんやったら自分がやっていいの？いいんじゃない。だって配信のネタだもん。しょうがないじゃん。じゃあイキリスト君のこととはまた違うじゃん。だって警察沙汰になってネタで済むのかな。何だって別に俺が警察沙汰になったわけじゃないから。たまたま自分が殴られなかっただけじゃん。自分治ったじゃあキリスト君と今関係ないじゃんこの話は。でしょ？だって。そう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 。いや九五さん、ね、昨日の配信見てた人から見てたの。いやだって俺のかかってくれじゃん。そしたらね俺に勝てないから弱い方言ったんでしょ。一般の人落としちゃダメだよね。その一般の人は何今日怒っちゃってってこと結局その片側の人に対してでしょ。配信見てたから怒ってるわけじゃなくて、もともとそのツイキャス配信者と揉めてて、それで。それで俺が煽ったら収まったんだけどまたそいつが行っちゃったんだよ。で自分から火の粉をかぶって自分で殴られに行ってでも自分喧嘩するのじゃあでもさあなた助けなさいだったら、いやで配信で落とされちゃうじゃん殴ったら。じゃあ携帯だからミュートにするとかね、そう爆グラにするとかしてさ、そうだよ助ければいいじゃない。でしょ。喧嘩料、違う、その話じゃない。お金貸してんのあなたも。3万貸してるあのちゃん。あなたも？そう。お金貸してんだ結婚ね。ゆうじくんあれじゃない？天引きされればいいんじゃない？ねママね。ママなんかさ、今結構ねプニプニちゃんが。お金返してくれないと言ったりとかね。でもその話終わったよね。であのちゃんとかにもお金ね3万ぐらいその話してるよ。借りてるんだっけ。あのちゃんの方が問題でしょ。聞いてる。だ関係ないじゃん。だってあのちゃんのこと騙して3万関係ないじゃん。ごめん大丈夫です。大丈夫なんか話聞いてる。関係ないじゃん別に。だって私関係あります。なぜなら私の名前ドア閉めてそこドア閉めて関係あり私の名前使われたんだから私に関して名目で借りたんだから嘘ついてママなんかチェックアウトしてくるみたいなチェックインかチェックアウトしてくるみたいな。なんでなの？お金どうすんの？全然さ向き合おうとしないよね。しないよ。すぐ悪いことからいつも逃げるから自分のすぐ悪くなる。いやあれダメだよ。そうですね、ダメダメあれは。違うあれ絶対ここいなかったら絶対殴られてるよ。でしょ？やるもん。ちょっと怖かったもん。でしょ？ちょっと怖かったよね今ね。すごいよかった。顔に平気で傷つけて血出させるから。怖い。そうだよ。お金揉めてんだもんね。そもそもあのちゃんねあのプリプリちゃんに対していやこれ絶対ママかなんか誰かに間に絶対に入ってもらうといいってどこがプリプリちゃんに返すって言ってしまう、私は名前使われてるからあのちゃんのことほっとけないわけよ、自分の名前出されて、プリプリちゃんに3万円返済するからって借りて騙してるから、私返されてないし。そうだよ皆さん、さっきの女の子にプニプニちゃんが借金ほらお金借りてるかなって言って3万をあの子に借りたの。あの子のお金がこっちに来ると思ったんだけど違ったのよ。自分で結局使っちゃってるのかな。そう、その話だって4ヶ月後にしたからね。お盆に貸して4ヶ月後にしたからね。私いやそれはひどいわ。あのちゃんが連絡来てプリこういう名目で貸したんだけど、返済されないんだけどプリプリちゃん知ってるみたいに聞かれて、そんな話一回も来たことないし返されてないよって。いやこれまずいよね。めんどくせえなあいつね、ひどいわ。だってああやってハートが飛んできたらムキになってくるんだ。ママなんか前に一回その二人の関係でその間に入ってくれたんだけど、次の日デートしてなんかこう仲良かったよっていうふうなあの時はまだね。あれまだ違うんだ、あの時はまだね。だ結構ダメなとこに行かれるよね。言ってたもんね北海道の喋ったけどね。そうでもね最初分かんなかったの、最初はまさか住民票もない男だと思ってなかったし、まさか親から実践されてる男だとも思ってなかったし、そう最初は知らなかったから。あの男ダメだよ。私も騙されたのに誠実だと思ったから、一時だよってこと言ってくるんだよ。俺真面目だよとか俺は一時で他に女いないよみたいなアピールしてくるんだもん。最近もずっと一緒にいないでしょね。もういない、いやだから今なんか満喫でねだったりとかで歌舞伎町で配信してるんでしょ。今そうしてるんだ。あそうなんだ。うん、もう家入れて
ないもんね、ずっとね。一回ピンポンピンポンピンポンってのは1週間前くらいだっけ、うん、追い出して配信中に。そう、いやもう、もうさ、今日話してもらったらママにちょっと間入ってもらったりとかして。ゆうじくんだって、いや、まあ、分かるけど、でもママにもお金借りてるわけじゃん、うん、だってママは別にいいみたいな。ママなんか返さなくていい。あ、ママはいいって言ってんの。でもさ、金額は金額じゃん。十何、いくらかでしょ。14万。で、同僚の話は関係ねえだろって言って言っちゃったね。うん、言ってたね。ほんと、どうしたらいいのこれ、皆さんね。別にさね、本当に一生懸命働いてそれでも返せないっていうんだったらまだ分かるんだけど、うん、来たわよ。え、ちなみに昨日の配信全部見てたの？見てた。え、それでその結果なの？うん、やばいよ。何がなの？え、だって俺がなんか勝手に見捨てたみたいな話になっちゃってるけど、俺全然だからね。どういうこと？向こうがまた喧嘩売りに行ったんだよ。俺は別にそこに関与してないの。な、結局何、あの相手の人がまた何、結局何、そうそう、向こうの人が結局収まったのに、うん、俺が会おうって収まったのにまた喧嘩売り行ったの。うん、でもさ、血だらけになってて、血だらけになるほど殴られて倒れてたらさ、だって自分が悪いんじゃん。じゃ止めればいいじゃん、あったもんじゃん。暴力だよ、だって。いや、でも暴力って言うの、俺配信してるからね。じゃ配信だったらどっか置いとけばいいじゃん。もうでも、もう別にね、配信者より人、うん、配信の方が大事。うん、配信の方が大事。だって、ね、うん、だ一緒にだからいる男よりも一緒にいる仲間よりも、そうそう、話の方が大切なんだよ、ね、そうそうね。あなたいつやね、昨日、おととい、昨日。何が、はい、俺はなんでこっちに来るの。そうですね、ネタ探しに行きました、うん、ほら、え、じゃあなんで翔くんなの、ね、はい、うん、でもさ、さすがにさ、目の前でボコボコにされてる人いたらウェイってやってる、うん、いやその後ニコニコして配信できる？なんか一緒に配信してた仲間がそんなにできないね。一緒に配信はしないよ。え、一緒にパトロールしてたじゃん。パトロール、パチンボ撲滅パトロールしてたじゃん、2人で。でも、パチンボ撲滅パトロールだけど、あの人ね、昨日が初めてじゃないんだよ、そういうことだから。おとといも警察型になってる、その前も警察型になってる。で、なんかその人、その前はなんかおしっこをロシア人にかけられたんですよ。でもおかしくない？ね、立ちんぼ利用してたのにさ、大喜利制約、パチンボ撲滅運動っておかしくない？矛盾してない。うん、立ちんぼ撲滅配信したんだ、この前。そう、昨日か。そうそうそう。昨日。立ちんぼ撲滅するためにやるでしょ？そう、バイト。バイトしてるんでしょ？闇バイトじゃないです。なんで立ちんぼ使ったことある人が撲滅運動やるの？立ちんぼ使ったことはない。使ったことはない。やめてくれる人、因縁つけんの。因縁じゃないよね。証拠あるの？自分で配信で言ってた。証拠あるのそれ？立ちんぼ買ったことは。6000もらって言ったの？自分で配信で言ってたよ、ね。そうしないことは言わないでくれる。6000もらったの？6000もらったけど。え、その撲滅バイトで。そう、すごいバイトだな。8時から12時まで。で、立ち場やめろっていうの。そうそうそう。で、お客さん着いたら急いで配信回して晒すっていう。はあ、とんでもないバイトだなそれ。じゃあそんなこと別にどうでもいいのよ。あなたはお金貸したさよ、うん、だからその話はもうしたの俺。じゃあ住んでないらしいわよ。住んでないらしいわよ。本人納得してるからこう言ってるけど、もうね、毎回その話してないよ。だって今までいついつ返すって言って守られたこと一度もないし、キャッシュカード来たら返すっていう話も全部そうだし。いや、そんなこと言ってない。そうじゃん。じゃあそれ証拠出して。ね、言ったよね。証拠出して。あ、いいよ、じゃあ残ってるからメッセージ。何、キャッシュカードが来たらお金返すって言ってたんだから。あんた、あのちゃんもあんたあれじゃないのよ。あんただから分けて返した方がいいよね。あのちゃんだって全部持ってるよ。いやだからその話もしたから。あのちゃんだってメッセージ全部持ってるよ。よくないわよ、あんた。え、なんかまあまあやばくない、ゆうじくん。ゆうじさん、なんか下がってきた。じゃないけど、お金全然全く返してないって言って、はいはいはい、あのちゃんにもなんか借金プリプリちゃんに返すからって言って。いくらプリちゃんはまだ返してきてない。私も返ってきてないんだけど、まあ、ママいいの。うちはまだいいんだけど、あのちゃんが3万円を騙し取られてんの。あ、私に返すっていう名目で嘘つかれて、実際は返してない。ゆうじさん、ゆうじさん、あんた従業員じゃない。何、あんたもう返しなさいよ。あのちゃんだけにはね、分割ででもいいから、いくらいくらでね、でここ働くなら働いてね、ちょっとずつ返していくことをあのちゃんに言わないと。あんたお金揉めるよ。嘘もメッセージ箱送ってんだよ。お金揉めるから、絶対。ひどなさんがここまで言ってくれてんだよ、ね、あんたね。ダメよ、あなた。だから、それはある程度自分でなんかこうね、計画立てて、それ返さないのに、なんか。いや、あなたさ、一回さ、配信で人のこと言わないって言ったら、なんかめちゃくちゃ言ってたらしいじゃん。それ関係ない。何の話？
今それ関係ない。なんか関わんないからって全部ブロックしたの一回。それなのに人の話をしてるっていう。それお前で約束してる。でも絶対ママとかが間入らないと危ないらしいよ。うん、結構朝とかできてると足に。そう今まで暴力なんか。顔面とかにも傷つくったのあったみたい。いやダメやったもんね。ダメよ手出して絶対ダメよあんた。じゃあ顔面どこに？DV はダメ。写真撮ってやるよ。京都行くときに京都行きたくないってお前が京都の交通費を。ね、出さないのに私は行かないっつったら暴力振れてここ鼻かまれてここ血出たの写真撮ってあるし祇園先生にも送ったよ。そう、うん、もう絶対ママが間入っとんよ、うん、お金の問題とかだ。そうだ、ね、うん、怖いよね、まあ、ねえ、うち個人とね、だってあんた怖いからってボディーガード今日来てんだよ。ユージ君来るかなって言って。あ、ボディーガードですか。うん、ボディーガード、プリンちゃんのボディーガード。そう、なんかあったら危ないかなって言って。え、ママもね、申し訳ないけど今日ねレコード大賞だからさ、そうなのよ。で、あなたはもうセガールとかかんない方がいい。マジ会社でヤバい噂になってるから。いいよそれは。プリちゃんのことだからね。プリちゃんは何も悪いことしてないし。いや、セガールがかわいそう。仕事やりづらくなるよ。だから私無理くり誘ったりしてないし、上司からそういう面で見られてるから。だから何、私何もしてないんだけど。でも1月どっか行っちゃうんでしょ。釧路行っちゃうんだママね。なんで、うん、仕事で。だからどっかであなたが1月までにもう返した方がいいもんね。そうですね、1月行く前にね、あのさんに返せれば、ね、うん、逃げ得になっちゃうかな。てか本人に連絡してんだけど来ないんだよね。連絡嘘でしょうね。したでしょ。今あのちゃん呼ぶ。今いるじゃん本人。今あのちゃん呼んでこようか。うん、あのちゃんは何回も報告来たせた。今振り込んだとか明日振り込むとかそんなんばっか嘘ばっか使われて。いやもう絶対向き合った方がいいよユージ君。ほんとあなたすぐ逃げるけど。だから店に来ちゃった。何度もそうやって返さないで何度もごまかされてきたから。お盆に借りたやつがずっと今ない。ママ来たらちょっと少し静かなったな。少しずつね返していくとかやればね。いっぺんに返せないなら1000円ずつでもするしかないよ。あなたもね、そういうふうにどっかで決めないともうね、同じことばかり繰り返しててもしょうがないんだから。よくないよ、重ねたら借金は。そうねえ、言う通り。あなたもうねゆっこみたいになるよ。ちょっと口を入って。あ、触ったわ。あ、俺ちょっと中に入れば。いいよ。あのちゃんはいくら貸してるの？3万円ね。だからそこをうまく、もう結構何回貸してんの？なんか半年ぐらい。それは正直に言うの。でも連絡してないわけじゃないよね。連絡してないわけじゃないとか言ってるけどさ、ね、でもなんか金曜日ぐらいにお金返せるって言って、うん、なんか。月曜日になってやっぱり無理だったみたいな。分かりやすい嘘をつくのは。振り込んだってメッセージも来たよね。そう、嘘じゃないの。そういう嘘はしょうがないの。いつも書いてあるから。だからもう、ね、今日ねこれだけ人があるんだから、ユージも、ね、1000円ずつでもね、あのちゃんに返すとかした。しなもんね、ちゃんと誠意見せなさい。あなたママに一番悪いもん、ね、そう、ママにあなた一番迷惑かけてるんだよあんた。本当そうよあなた。あんた関係ないからね。関係ないとかじゃなくて、あんたずっと私のとこにいるんだからしょうがないじゃない。私と一緒に。いや、ママも言われるんだよ。本当ちゃんとしなさいあなた。そうだよ、言われたら。そう、何も言われないんだよママにも。私も嫌だよ。無理にその全部返さないんだったら、あのちゃんにいくらいくらっていうのをちゃんと、それをここでもう約束して。1万円ずつか。そうよ、年初書いてもんねママね。年初書きなさいあんた。ゆうこみたいにまたなっちゃうよ。そうだよ、ダメよ口約束は。もうね、なんか書いてもらおうね。うん、だって5ヶ月え半年前、半年前なんで待たせんのよ、あのちゃんに。多少あるでしょ、少しは働けばさ。だからもう3000円、余裕、その返せる金額でいいよね。それであのちゃんにちゃんとね、やるということでね。あのちゃん見てちゃんとね、ちょ借りてる方が悪いんだよ。そう、素直に謝ればいいの、あんたも。ね、もう嘘はつかないの。
やっぱ借りてる方が悪いよあんた。いや返しますわ、もう半年聞いた。起きちゃったよ。そうだよね。あんたも競馬に使ったりするんだって、うん、まあ、ギャンブルは、まあ、あんたのあれだあれかもしれないけど、ギャンブルの損もいいけど、返すものはねちょこちょこ返していかないと。ユージ君ダメよヘラヘラしてね。さ、あの返してからにしろっていつも言ってる。アイテムだけだった。あんた笑ってる場合じゃないよ。ユージ君ちょっとあなたニコニコして。お金借りるってことはすごいことよ、ね、自分がどんだけね、普通は金借りるの気に払ったりね、味噌から洗ったりさするのよ。なんか金を貸してることは命を助けてもらってることと同じことだからね、うん、命を助けてる。私もお金借りたことあるけど、やっぱり私なんか人から借りないからね、闇金から借りて月10万ぐらい払ってたりね、大変な思いしたんだから、うん、金を借りるってことがあんたは簡単に考えちゃダメよ。あのちゃんの働いたお金をあんたがね借りてるわけだからね、この人が働いたお金をあんたはね、うん、踏み倒してるってことは人間として最低なんだから、うん、少しずつあのちゃんに返していくわ。ユージだってさ3万14万ってさ稼ぐのすごい大変な思いをしてるわけだから、逆の一緒なんだからね。ユージはもう分かってると思うけど、金借りるってことは相当なことだよ、うん、ママも嫌なのよ本体で入るの、うん、ねえ今日もね綺麗に終わりたかったのに、いいですよ私はね。だから紙に今書いていくらっていうの、あまり無理はダメよあんた、もう3万返すとかじゃなくて、いくらいくらなら返せるってことをちゃんと余裕のある金額でハムちゃんにね、で振り込み先とか知ってんだ、もしじゃあ振り込み先も確認してそれで書いてあのちゃんにもうちゃんと返していきな、自分の返せる範囲でいいからね、100円とか200円とか1000円とかじゃなくてちゃんとね、3000円なら3000円とかね、必ず返しますってことを書いてあのちゃんに渡して。ゆうじくんちゃんと目見ないと、あんた。そうだよ、ママにもちゃんとほらあなた ね私はあなた頭下げないと、あなた刺されましたんだから、あのちゃんはプニちゃんにキスって聞いたからって、安直にお金を借りちゃダメ、やっぱりね、金を借りってことは相当なことなんだからね。嫌でしょ周りにこんだけ言われたら。みんなでもあんたこと思ってんだやっぱりね、うん、こんだけ集まってくれてんだから、ひどなさんなんかね疲れてるのにさ。全然疲れてないですもん私、うん、だからねそこをね、うん、書いてあのちゃんに渡して誠意見せてね。じゃああのちゃんで紙をね私が用意しとくからあんた書きな、私とあのちゃんの分書いて、あ、ブリちゃんの分も書いて、じゃあ先あのちゃんやって、僕がはみ出ます。いい、大丈夫。皆さん書いてます。なんかどうもあれ聞いてるかな。聞いてないよね。ずぶといから全然聞いてない。聞いてない絶対ね。でしょ。でね、私ね、機嫌悪そうだね。一気に暴露しちゃうよ。うん、あのちゃんにかあのお店に来て詰められたらあなたどうするのって前聞いたことあるの。そしたら何さともあいつ。俺はあのちゃんの暴露ネタ持ってるから、あの投げしいなくなるだけだからって。へえ。俺ネタ持ってるからって。そういうこと言ってたの裏で。あのちゃんが俺のとこ来て取り立てしたら逆にやられるよみたいなこと言ってんだから。ひどくない？私にも脅してくるんだから。お前の個人情報全部晒すぞって脅されてんだから。お前がそれ言うんだったら。言われたよ。何回も言われてるよ。配信中も言ってたよね。じゃあお前返す気ないじゃん。お前は配信で何言われてもいいってわけだねとか言って自分が悪いのに最後は私の個人情報を晒すって始まるんだから。じゃあ返す気ないじゃん。まあ踏み倒そうっていうのがだと思ってあるんですね。そう。でも今借用書一応書いてもらえば。訴えるとかも向こう言ってんの？そう。訴えるの？訴えるからないじゃんね向こうね。ねえ。訴えろ。金もないくせにね本当。住民票もないの訴えるでしょ？本当だよね。何言ってんの？本当。訴えるって逆にさ脅迫じゃないの？そう脅迫だ。そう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 。てかあのちゃん何も一つも悪いことしてないのに、あのちゃんのなんかバラスとかさ、最低だよね。何それどういうこと？逆に脅してくるの？ひどいよね。そうだよ。こっちが詰めると逆に脅してくるの。年金お願いするとじゃあ。ゆうじくんなんかもう私無理になったわ。話聞いてねみんなひどくない？これ本当の話？ひどい本当の話これ。リスナーさんたち。本当無理。だからこんなリスナーの方が無理本当。僕なんかがねよくわかんない。みんなねリスナー代表してお願いします、ね。殴ったりとかすんで嫌だよね。DV したいとか。女に DV とかもう本当終わってるわ。終わってる。終わってる。
だから前の彼女にも縁切り神社行かれちゃうんだよね。やっぱりそう、私も縁切りたくてもなかなか切れなくて、ガチで縁切り行こうと思った。いや、関わりたくないわ、ほんとマジで。そうひどいよね。疲れたらもう最悪。いや、ほんとだから家族住所も教えないし、出禁なの。今日少しでも返してもらわないのかな。いや、今日ね、給料出るからね。2万ぐらい出るのかね。少しでもね、まあ、本当ユージ無理して3万いきなり返してダメよって言ったけど、そういうことする人じゃないから。あ、そう、うん、むしろ3000円ぐらいしか返してくれないぐらいの勢いだよ。本当に、うん、無理しない無理しないって3000円ぐらいしか返さないタイプだよ。いや、本当にそうだよね。今日返す気だったらもう普通にもう給料からもあれだよね。ペッペペッペ渡せばいいよね。そう、お金もらったらもうとりあえず女に有料投げるから。アイテム投げるの。そうなんです。アイテム投げて、だから女の子の心をゲットしたいからさ、有料投げるの。あ、やりたいからでしょ。そう、やりたいから。だからめっちゃ会いたい会いたいって来るとか、電話すぐにかかってくるとか言って、うん、女の子バブロしたもん。あ、でもその子もやっぱアイテム投げられるから邪気にしないんだろうね、うん、結局枠にってさ、コメントするんだろうね。なるほどね、うん、アイテム欲しさだね、配信者特有の。いや、多分ママは多分無理なんじゃないかな、そういうふうな権限ないんだろう、うん、ね、うん、権限はないと思う。ないんじゃない、そういう効力みたいなもの。そう、お金ね、なないと思う、うん、皆さん多分無理なのよ、差し押さえみたいなことはできないのよ。くにちゃんも貸した方もあれなんだからみたいな感じの雰囲気とかもあったんだけど、ね、だけど違うのよ、騙されてるからね。そう、騙されてるんだ。騙されて、しかも住民票のあれに協力してあげたのに。だって住民票ってものすごい大きな範囲じゃないですか、ね、ママっていくら借りてるの。ママは2万3千ぐらいでしょ。あ、2万ぐらいの、うん、いや2万でもでかいよね、うん、いや2万もでかいよ結構ね、うん、そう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 、ねえ、最初すごく逆切りしたでしょ。でもママが途中であれしたらちょっとおとなしくなったけど、でもなんか今日顔怖かったよね。怖かったですね。うん、怖かった。我慢してたけど、本当に普段あれでカーッとくるから、うん、嘘でしょ。いや、本当なんですよ。グーでグーの、ね、顔をまず押さえつけてくる。こうやって押さえつけてきて、こことかすごいあざできたもんだから。で、車運転してる最中の時も、切れてきた時は後ろ側から手回してきて、ここプスって爪思いっきりこう立てられて、ここからターって血出て配信したよね。ひどい。この間の京都の時は鼻噛まれて、ここから血出てね。嘘でしょ。そう、あいつやっぱことそんな、うん、あれゆこちゃん来たわ、噂すれば。ゆこちゃん、くりちゃん大変。ゆこちゃんめんどくさい人と関わっちゃったよ。いや、DV はやばいよね。交際相手だ、元交際相手、うん、で弁護士さんつけれないのかな。仲良くしてない、無理かな。住民票がないからどうすんのだっていう話なんだ。そうだね、内容証明も送れないのよ。無理だね、無理だね、うん、みんな仕草だから、あの人の生き方は。あ、そうか、家がないんだよね。そう、家がないの。実家あるんでしょ。実家あるけど住所教えてもらえないの。そうなんだ、うん、いや、親が関わりたくないっつって。お姉さんもそう、私お姉さん会ったことあるの。うん、嫌だって。お姉さんも敵って関わりたくない。嘘でしょ。携帯の名義を今は、うん、あ、少し前、今は自分だけどビッグシムとか買って、うん、その前は私だったのよ、うん、その時私も払ってもらえないからもう使わせないってシム返してもらって、うん、その前はお姉さんだったのよ、うん、お姉さんが 4,5 万とか請求来ても払ってくれないからっつって解約したの。そこからお金払ってもらえないからっつって、もう敵。なんか家族からも何門前払いされてるの。何もう絶縁。なんかあんな会社で白い目で見られてるって言ってたけど、うん、話違うらしいよ。逆らしいよ。逆を。逆だって。あ、そう、うん、だって会社の人たちにさ、うん、ね、その買った女のなんかあの買うお金貸してくれよとか、うん、なんか援助してあげた女の子に援助した代わりの対価でホテルに行ったんだとか会社で自慢してるらしいから、客の目で見られてるらしい。言ってることと結構逆なのよ、いつも。で、逆に職場でも借金してるかもね。なんか借りたりしてたね。だからまあ借りてるし、的にね。ああ、社長からも借りしたしね。あ、そう、うん、治らないね、こういう人ってね、うん。でももうあれでプリプリちゃんもお金絶対貸さないよ、人には。いや、もう貸さないよ、貸さないよ。絶対今後ね、お金返ってこない、絶対ね。二度と貸さないよ、うん、ね、思わない、みんなね。配信もそれ貸したくないと思って貸さなかったもん。いや、本当に、うん、お金は貸しちゃいけないね、うん、本当、うん、本当。そんなだってさ、いくら困っててもさ言わないもん、そんなあんまり、うん、うん、聞きます。
え DV の音声配信じゃない DV の音声あでもえでもえー、見たいやバンにはならない怖いんだけどうん怖いんだけどそっちハグっちゃうんですね、ごめんなさい。もうすぐです。もうすぐです。これ暴力やってます。ひどいな、それ。いや、わかんないです。これ配信で、こういう感じで。そうそう。やばくない？いや、やばいっす。頭を押さえつけるなんか、シム、携帯のシム契約できないから、シムを貸してくれって言われたのよ。で、会社で仕事で使うから、どうしても貸してくれって言われたんだけど、お金払ってない、払わないから無理ですって言ったら、すごい楽に言ってきた。そいつの話？なんか脅してきたんだよ。これで会社に損害が出たら、お前が損害金払いよとか。そいつの話これ。今1ヶ月ぐらい。1ヶ月前の話？2ヶ月ぐらい。いや、もう少し前。ちょっとってことね。これさ、警察行けばダメなの？いや、大丈夫。あの、診断書とかも全部いつでも出せるようにしときます病院から言われてて。いや、でももう早く行った方がいいと思う、そういうのって。被害届はいつでも出せるようにしときますって、警察も病院にも言われてるから。ただほら、ね、よしみでさ、私は出さなかっただけで。うん、9月13日。あ、そう。ちょっと前なんですか？うん、元彼です。いや暴力って DV とかもね借金する人もね治らないんだよ。そう、シム盗まれたこともあったね。いっぱい録音あるんでしょ。まあ、あの公表してない、うん、あるんですよ。治らないんだよそういう人ってね、うん、なんか、うん、シムも金も盗まれるよ。ああいうやり方するんです。家に招き入れたら金も盗まれるし財布から、シムも取られるし。何なんで警察行かないの。私警察普通に行くけどね。だからね、多分いやそんななんかなんていうの優しくする人って別にないんじゃない。なんかね、でもやっぱね、暴力支配だったみたい。最初にだってさ、あのプリプリじゃん出なかったらさ、うん、ああやってまたさっきの女の子じゃないけどさ、増えるわけじゃん。そう、ね、一回なんかそう警察捕まらないと分かんないじゃない。一番最初暴力言われた時、うん、床に叩きつけられて首絞められて本当に落ちそうになったの私。何？ごめんなさい。どうしたの？何？どうしたの？何？どうしたの？私が勝手にムカついてるだけなの。なんかあったの？あ、言われたとかじゃなくてこの状況に。あ、なんで？ママがこうやって企画して、こうやってみんなで楽しい会してるのに、こういうのを持ち込んで、後味が悪くなっちゃう。あるよね。ママになんか念書まで書かせて。ね、名誉毀損で訴えるレベルで暴露されてるって言われてんだけど。何名誉毀損って。弁護士使うのじゃん。ね。聞いてる？名誉毀損で訴えるレベルで暴露されてるって言われてる。え？言ったの？何？今。住民票のないあなたが訴えるんですか？何？え、それをさ、なんで配信で言うの？それ名誉毀損だよ。でもあなたはもっとひどいことしてるから、名誉毀損あなたもしてるし、それ以上に犯罪もしてるから被害届も出せるし、こっちは。じゃあ出してください。よかった。名誉毀損なんてお互い様で、どっちも言ってるから。だから俺が言ったってソース出してくださいじゃん。出してもらうよ。じゃん、いいよ。持ってるんでしょ。持ってるわけないじゃん、だって言ってないんだもん。何が言ってないんだもん。言ってるよ。名誉毀損になるようなこと言ってないんだもん。あなたがってこと、うん、だからいいよ、ソース出してくれるじゃん。出せるの、うん、俺は全然出してもらって困らないです。うちの家族のこととか、まあ、個人情報とかを自分の周りの人に言って、その人が、うん、だから そのソースあるんでしょうね。あるよ、だってやり取りしてるみたいな。あ、電話だ。でも証言してくれるから。証言じゃ証拠になりません。それに配信中に私、証言じゃ証拠になりません。配信中に私が障害者手帳を持ってることとかも言っちゃった。でもそれ自分で言ってるよね。違うよ、言ってなかったよ最初。でもあんたが言っちゃったから仕方なくもう言うようになった。言ってた。言うしかない。そうだよね、
ビオキソンで訴える。いや言ってるんでしょ、訴えるんでしょ、訴えるんでしょ。何、私を名誉毀損で訴えるんでしょ。訴えるなって人も訴えるじゃん。名誉毀損で訴えるレベルだよっていう話を。仕事しろよ。何、仕事しろよ。何が嘘なの？何が嘘なの？何が嘘なの？聞いてくれる？なんで？聞いてくれる？借用書書いたの？あ、今ママが本当？捜索しました。あ、そう。ちょっともそもそもしたな、多分。あ、そう。仕事しろって今の話。聞いてる？仕事しろってのは今の話。そう。え？そう。弁護士やったらめんどくさいよ。もう。ゆうじくん、あなた。分かった。うん、そうする。何が？そっちのリスナーさんが名誉毀損レベルとか、すっごいめんどくさい鳩飛ばしてるから。DV のことを被害届ちゃんと受理してもらうわ、出し2件出してくるわ、うん、そういうめんどくさいリスナーがいるから私は出してきます、うん、えいやでも俺のリスナーさんじゃないかもしれない。いやそうじゃん、だって全部報告してんじゃん、あんたのリスナーでしょ。そういうめんどくさい報告してる人がいるから、お望み通りにしてあげましょう。全部お望み通りにしますよ。そういうの決めつけんなって。あと泣かせんのよ、借りたんなら返す。でもさっきでもね、音声聞いたんだよ、あなたがその暴力振るってる音声。音声だけでしょ。いや音声だけどギャーって言ってんじゃん。いやいや、だってそんな演技なんていくらでもできんじゃないですか。それ演技なのじゃん。演技なのじゃん。え、だそれは仮に演技だったらどうするんですか。何が音声でも悪いけど、でもあなたの日頃のその言ったら嘘ついてるね、伝えてるのを聞いてるとさ、まあ、信憑性ないじゃん、あなたがそれ言ったって演技ですねって言ったって結局。いやでひどとさんはプニプニの話しか聞いてないじゃん。うん、そうだよ。ですよね。うん、だってあのちゃんにもお金振り込んだと振り込んでない嘘つきじゃん。いやでもそれはあなたに関係ないじゃん、その話は。関係あるないじゃなくて、あなたが日頃から嘘を常習的についてるって話、信憑性がないって話。うん、どっちを信じるのって言ったら当たり前じゃん、だって。でしょ、だって。住所があるなり、だって見て、あの足とかにもあざがいっぱいあるんだよ、これ。じゃあ自分でこれあざ、いやいや待って全部が全部ボルンじゃないから。しかも、うん、別に足ってどうやって怪我するんですか。じゃあね、これじゃあ暴力が振るってないのね。写真撮ってどういう状況で怪我ができたかって、写真撮られて状況もちゃんと説明してちゃんと立件してあるんだからね。何言ってんの。じゃあ DV してないのね。じゃああなたはしてないって一切。あ、そう、一切っていうか別に警察はもう一斉も出せるようにしてます。そんな別にフルボッコにしたとか別にそういう話じゃなくて、たまたま稼ぎちゃったとか。だってたまたまとか言ってるんだけど、たまたまかすったの。暴力が嫌だから警察に駆け込もうとしたら無理やり捕まえて転倒して3箇所傷になったんです。すごい今でも。何、じゃあ全部が全部じゃないって、その足の傷なのに、じゃ違う人も蹴ってるの。じゃあなんか沖縄行ってなんか砂利道で歩ってとか。それ1箇所ね。でもあと3箇所は有事だよ。4箇所って、うん、3箇所がいい、うん、ちょっと話はしてごめん。ユージ今金いくらあるの。いやでもリスクには関係ないじゃん。いや関係なくてもこっちで伝わないんだったら言うよ。3万借りてんでしょ。いやだから今その経営を話してよ。はい、再生だって返してあげて。泣いてんだ。嘘ね、つき続けるのよくないと思うよ、あなたも。塗り固めて、もうここでもうね、普通に言ったわよ、あんた。もう嫌でしょ、こんなにみんなに囲まれて言われるのも。でしょ。警察出るって言ってるよ、いいの。あなた警察出るって言ってるよ。どうすんの、あなた。捕まるで、あんた。本当臭い飯食うで、あんた。どうすんの。もう
え、もうそれ一件一件別に解決してる話だもんね。してないよ。え、解決してないよ。いやいやいや、だって警察呼んだ話してるわけじゃないじゃん。だから話して警察は被害届を出すならいつでも出せるように準備しとくねって言って、病院でもいつでも診断書出せるように。いやでもそしたら俺も警察にあれだよ、証拠残ってる。何の証拠なの？謝ってんのもなんかにその子に関して。でも初めこうやって言うじゃん。でも謝ってもう言わないって言っても言うんだから、もう言わないと何回も言われたの。配信ではもう言わないから。なんで自分が悪いのに逆切りした？なんで言っちゃいけないの？え、なんで言っちゃいけないの？放送で。あなたがちゃんとしないからでしょ。ちゃんとお金返せば言わないじゃん。でも岸本さんは逆になんか一方的な話だけ聞いて、うん、ね、それで納得するんですよ。ゆいじくなんしたら信用できないもんだって。でしょ、うん、でも俺が大変嘘ばっかじゃん、だって。で俺がしたことに関しては別に認めてるよ。認めてるし何回も謝ってる。認めてないじゃん、だってね。俺はその件に関してはちゃんと謝ってる。じゃあ何、 DV もじゃあしてたのね。じゃあ結局は DV はしてない。して殴ってないって。信じられない。ジャイを被害届け出すから。そうする、殴ってないって。殴ったこともじゃあ一回もないのね。だって殴った証拠がないじゃん、そもそも。あ、そう。あるからね。ないって、うん、あるからね。ちゃんと病院と警察にちゃんとあるからね。お金の件ももう解決してんのね。お金の件は今明らかに。じゃあこの14万のやつも全部解決したのね。14万の件も一応話をした。そう、こういうふうに返すのって。3件被害届出そう。じゃあ去年の9月の分も出そう。その時も警察に全部取ってるから。手を出すのは DV です。これ手出してないもんだって。うわ、首絞めたりしてたのによく言うね。首も絞めてないのね。首も絞めてない。噛みついたり。噛みついたはした。顔にプスって爪で刺して血出させたり。爪でプスって爪。思いっきり私の顔。なんで笑ってるの？別に暴力笑えないじゃん、それあんたは。首は締めてない、別に。顔もいつも押さえつけてきて、顎つねりまくってあざができて、全部私撮ってるんだからね。動画あるの？写真撮ってるじゃん。写真がある、うん、でも動画はないから。だから自分がやってる可能性もあるんだよ、それって。それをなんか、証拠証拠って言ってくるよね。そうだよ、いつもそうだよ。いつもそうする。だってそうするから証拠なきゃ何でも OK だと思ってるから。そうすなければ何でもするの？じゃあ違う、そういう問題、そういう問題だよ。すごいだって言ってくるじゃん。そうじゃん。だって違う、でもそうすがないのにそうやって一方的に言ってくるのはどうですか？配信中に車のハンドルガーってやって、配信中にガーってもう事故りそうになったこともあった。それを見てたリスナーさんたちも危ないって言ってる。そういうのも危ないよね。気が立ったらハンドルグワーってやって事故りそうだったんだから。それはあった。やれこいつ。悪いとこあったらちゃんと謝った方がいいよ、あんたも。いやだからそんつ謝ってるんですよ、俺は。それを配信でもう解決したことを言ってるんです、いつも。あ、掘り返されるのが嫌なんだ。いや、掘り返されるっていうかさ、だって死ぬまでずっと言われるんですよ。したらもう謝っても謝っても死ぬまでずっと言われるの、同じ話。お金ほらあなた借りてるからね、それはずっと言われるだろうね。お金の件に関しては言っていいよって言ってるの。でも解決したことに関しては言わない。14万は解決してないでしょ。だからお金言われるんだよずっと。お金の件に言われるからよずっと、あなた、うん、お金の件に関しては言っていいよって言ってるの、うん、ね。これ返せない俺が悪いから、うん、ただそれ以外のことは別にその都度話してるから、うん、話して謝ってるから別に言わなくてもいいんじゃないのって話をしてる、俺はね。だお金の件に関しては別に返してない事実だから謝って、ね、でも事実なんだから言われても仕方ないじゃん。何回も言われてもしゃないわ、だってあなた。お金の件ですか？お金の件も言われることは仕方ない、あんた。本当にだからお金の件はしょうがないと思ってます、配信で言われてもね。返してない事実だし、うん、ね、その件に関しては認めてるんですよ。でもそれ以外に関しては別にその都度謝って別に解決してる話なんで、それを別に言わなくてもいいんじゃないですかって話。やった。でも言わないって本人言ってるの。お金以外の件に関してはもう言わないっていう話をしてるんですよ、俺は。その約束してない。したよ。お金の件で言ってない。しかもソースはあなたの得意なソースの証拠。しかも一昨日あたりにあなた配信でね、もう全部ブロックしたから、あの人の話題も出さないし、あの人と関わらないってリスナーさんに言ってるんだよ。もうリスナーさんからね、
言われてるんだから、それは言ってるよね配信で。だから何、だから何、金も返さないでさ、それだから、だからお金の件に関してはだから言ってもいい。じゃあでもさ、お金を借りてる態度じゃないよこれ絶対ね。うん、うん、あなたそれは違うで、やっぱりお金返さないとあんた、それは文句言えないで、あんた。え、でもだからって言って全部言っていいんですかって話。何が、何全部解決した話も全部言っていいんですかって。どういう解決した話を、書面で書いたの。じゃあ書面では書いてないで、書面で書きなさい。ママが書いてます。じゃあじゃあじゃあ、そのプリンプリンちゃんとの2人の問題で書面書けばいいじゃん。あんたの好きな証拠でしょそれ。証拠になるでしょ。え、でも本人は言ってんでしょ。何が配信で。うん、なんて。え、だからもう一昨日あたりにもう全部ブロックしたからもう関わんないっていうのを多分配信で言ってるはずなんですよ。持ってますよね。あるかな、ちょっとまた画録あるかちょっと確かめてみましょう。まあ確かに、でも関わらないってこと言ってますよね、ユージと約束。ほらほら言ってるじゃん。だからユージと約束してないっていうの、それを。いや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 、でもリスナーさんと言ってるんで、それを。じゃあ僕ちょっと質問、まあ、その言った言わない別にどうでもいいのよ。とりあえずお金を返せってことよ、結局は。今月も待つまでに半分は、そう、半分返せって約束はしました。書面でこれから書くんでしょ。そう、今書いても大丈夫なの。配信分も買えない状況なのに今月半分本当に返せんの。6万7万返せるの。返せます。14万7万ですよね。あれこれ何年かかってんの14万は。4月に一番最初の借金が入ってる。返せるの半年経ってるけど、4月のやつが入ってる。じゃあなんでこんな半年間返せなかったの。じゃあ結局一気には返せない。他のなんかあれでしょ、配信者にもなんか投げ銭してるんでしょ。またしてないって。え、だって女の子から、うん、あ、いやいやいや、あのひどんなさんとかにはしてる。いや女の子から来てるから、証拠までちゃんと投げてスクショしたやつまで送られてきてるし。いや、あのね、配信見てんですよ、俺の。いや、こんなあなた半年間でな、1円も返してないのに、あんたこれ、7万は絶対無理だな、半分は絶対、あんた。いやいや、それは間違い、あの、少しずつは返したの事実ですよ。あ、そう。ここね、今日3000円返してもらったとか、なんとかっていうの言ってたよね。いや、3000ってあんたもう、まあ、本当、まあ、確かにそうなんですけどね。そんなお金やつ。まあ、ユージさんのできる限りでやったんだけど、ちょっとまた増えちゃったんですよね。それで今、14万になっちゃったんです。1ヶ月で10万増えたから。あ、そうなんです。1ヶ月で10万増えちゃったの。4万だったの。なんかその京都行ったせいでお金が結構借金増えちゃったんだけど、その京都行きも全部嘘だったの。ユージがリスナーさんがおいでっつってるからプリプリ。いや俺そんなこと一言も言ってない。申し訳ないけど、配信でも言ってたよね。どっちなんですか京都の話って。いや京都の話は俺が行くって言ったんですよ、はい、ほら急に変わってる。いやいやいや俺、じゃあそのアーカイブ残ってます。ずっと言ってたじゃん。リスナーさんに呼ばれたって、まあ、リスナーさんに呼ばれたってずっと言ってたし、私の配信でも言ってたじゃん。言ってたんだ。リスナーさんに呼ばれたって自分でも言ってたじゃん。いや俺言ってないよ。うわー、そうなんですか。すごいね、すごい。そう、2人で、2人でおいでっていう。そう、あ、2人でおいでって言われた。来るんだったら2人で、あ、行くって言ったら、行くって言ったら。そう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 、俺が行くよって言ったら2人でおいでって言われた。自分からあのリスナーさんに。いやいや俺自分で行くって言ったんだよ。言ったのに私には違うこと言ったんだから。だから私がずっといたじゃん。じゃあそれ画録残ってんだろ。残ってるよ。だってアーカイブで一緒にあのお祭りほらなき神社みたいなところで配信してるときに、なんで2人で一緒にいるのって何回もリスナーさんからコメント来たから、あのリスナーさんが呼んでるって呼ばれたからって言うじゃん。じゃあ分かった、じゃあ分かった。12月末に半分返して、で1月末に半分返したらもう言わないで。もうそれも今書いてもらうから。まあ、でもそれはやっとくことですね。それは言わないよね。もう言わないと思うんですね。もう終わったんだからね。聞きました。何が1月末に半分返して、1月末にちゃんと返せればね、半分返すからもう言わない。本当返せるのあなた。返せます。半年経ってるのに。え、でもあなたその上から目線やめた方がいいよ。ちょっとあなたお金借りてるんだから、あなた本当。まあ、それはな。あんた普通は利子ついてるで。利子無利子だよあんた、お金。それだけでもありがたいと思わないと。普通は普通つくからね、利子、何パーセントかで。あ、めっちゃありがとうございます。あんたありがたいでしょ。ほんと、いやあれはダメよ。お金の借りてるような態度じゃないって。ひどい、あれはひどいわ、うん、ひどい。ドラネコ先生のタクシーを。うーん、あ、それも先生帰る。ひどいひどい、あれはひどいわ。
ティアラさんに対処を語り受けたの。そういうふうにあのプニプニちゃんから言われたくなかったらもうお金すぐ返せばいいのよ。本当。そうそうね。そうだよ。本当ね、言われるんだよ。本当ね、返さないから言われるわけ。ブチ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 と。本当。しかもなんかこう人を見てなんかこう態度してるでしょ。ママの前ではちょっといい子になって、プニプニちゃんの前ではちょっと強気でしょ。そういうのもね、あんまた好きじゃないのよ。本当。そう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 ねえ、自分より弱い人間にはああやって強くなんか態度変えてくるってことでしょ。私はなんか違うわ。またね、はい、またね、ピカチュウ、またね、またね、ピカチュウね。ほんでゆっくりね、ゆっくり、はい、遅いな、あんた、はい、またね、若いと近づきますね。吉田さんすぐ分かってたよ、なんかいつもピチューが嫌いで。あ、またね、じゃあね、うん、またね。ヒドネさん、ほらユージが女配信者のフォローランでいいらしいです。マジやっぱり、その旗来ました。友達としてよ、やっぱりね。ドラえもん先生帰ります。あ、またね、またね、またね先生。何するの、何それ。友達よ、フレンチキス。何のフレンチキスなのよ。先生ありがとうございました。先生お疲れ様でした。ありがとうございます。なんかすごいビープタイムね。ありがとうございました。先生またね、ママ出してあげるの、タクシー代。タクシー、あ、そうですね。先生ね、ママ優しいわね。いや、寒くない？大丈夫、大丈夫、大丈夫。ママが出したんだよ。なんか、ママもう大揉めなんか、大揉め。何かが起こる。あ、すいません。何か起きるね。ママの店はね。何かが起こる。毎回何か起きるね。毎回何かが起こる。でプニプニちゃんもなんかもう限界だったみたい。でプニちゃんはね、もう。もうここはっきりしたいよね、もうね。今ちょっとなんかね、二人きりだと怖いんだって。あ、そうだね。解決できないんで、ここにいるから一応なんか言える感じがするみたい。うん、安心みたい。ママ何も悪くないし関係ない。いやいや、でもブリちゃん、そう、ごめん、私もなんか関係ないのにね。私もなんか関係ないのに。そうそうそう。いや、もうどっかでもうはっきりしないとね、やっぱね、もうなあなあに来ちゃったから今までね。そうだよね。だから、そろそろ帰る時だよね。プリちゃん、ちなみにいくら？14万ね。でかいよね、金額がね、稼ぐの大変だもんね。先生またね。14万ね。返せる範囲でだからね、ユージも無理にそこは。うん。ユージさんと話したら、今月の頭でいいな、あの半分の7万。そう言うからなんだろうね。ちゃんと入る分を、余裕がある分で返していくってやらないとね。平均60くらい稼ぐから、60万もあるの？60万？月収？同僚なんか3日で14万稼いで、私給料明細見せてもらってんだから。そういうところで働いてんの？じゃあ返せるじゃん。じゃあ競馬使ったり、他の女の子にアイテム投げたりしてるもん。ああ、そういうことか。ママあげないで。ひどいね。何がないからさ、悪く言う必要もないでしょ。ひどいね。悪く言う必要もないでしょ。ひどいね。でも向こうのリスナーはただそうやってユージが悪いことを責めるんじゃなくて、向こうのリスナーってタヌキでしょ。タヌキは分かんないよ、プニプニちゃん。本当かどうか分かんないよ。分かんない。あなたに対して煽ってるのかもしれないし、向こうタヌキがね。逆に言ったらさ、ユージかわいそうだね、向こうのタヌキのせいで自滅したね。ねえ、後久米さんありがとうございます。他の人のためにもだね、本当に。あ、そうだよ。被害届出し渋ってのもちょっとよく分かんないけど、殴られたらやっぱ行かないとね。なんかね、優しいんですよね。まあここまではやったらっていう、まあ、リスナー的には更新してほしい気持ちが強かったからね。そうなんです。守りたい気持ちもあるけど、やっぱお給吸える分にも私は絶対警察に被害届出してね。そう私ちゃんと捕まえてもらった方がいいと思うんだよね。じゃない皆さん、なんかそういう人間ってさ、またやるんだよ。そう、殴るやつ殴るからまた。そう、私は今回被害届出すわ。私は許せない、女の人に暴力振るっていうのが。私が一番嫌なのは、その自分より弱いやつに殴るやつだけやる。ね、男に殴ればいいじゃんね。だったら、いや、筋肉すごい、力すごい、無理だよ。
押さえつけられたら本当に無理、そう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 、プロレスとかかけてくるし、しかもそんな半年7ヶ月前にさお金借りたやつをね14万そんな分割で2回で返せんのかしら。4月に借りたやつって難しそうですよね。4月に借りたやつの理由が、うん、あるおじさんからリスナーのおじさんからお金を借りてて、それを返さなくて踏み倒してたから、うん、そのおじさんが踏み倒して連絡も取れねえじゃねえかってぶち切れて友人に攻撃してきたの。やっぱりで私が肩代わりしてあげたの。あ、そう、あなたもしてあげるからよ。まあやるんじゃなかったと思う。眠った方がいいよ、うん、今思えば。もう今ね、いや本当、もう今のところにさ引っ越してきたばかりで、これから新しいスタートってとこだったのよ。だから清算しようと思って、ね、そう清算して私にちゃんとゆっくり返していけばいいかなって感じだったのに、ゆっくり返すところがどんどん増えてくる。いやもうしないわよ、絶対ダメ。そういう気持ちを利用されちゃうんですよ、絶対ダメ。うん、なんか人生立て直すのね、そうそうそう、手伝ってあげようと思ったの私は、うんうん、この人は変わるから。いやでもね、それは優しさじゃないと思うんだよ。あ、なるほど。そうそう、そう、逆にね、そうやって甘い蜜吸っちゃったのよ。そう、それはそれで知っちゃったの。うん、そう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 、うん、いや分かるけどね、好きだからね、優しいから、やっちゃいたい気持ちも分かるけどね、そうなのよ。うん、ねえ、確かにね、結局いやお金を貸してほしいっていう時点でもう終わりだよね。まあまあ、おしまい。そうね、お金貸してほしい。そう、終わりだよ。うん、そんなの。で自分はいくら稼いでるのっていつも配信で言ってるよね。今日1日で2万稼いだとかね、よく言ってるよ。2万稼いだならいいじゃん1日で。お金返してほしいよな。そしたらね、返せよって。でしょ。借りるなよって。そうだよね。うん。今書いてんのかな。書いてる。今あくももさんが今言ってましたね。今用意してますからって言いました。書いてる。借用書書いてる。ねえ。私が言っても絶対書いてくんない。絶対書いてよかったね今日ね。あ、いや私なの。いやいや。私のせいじゃ、私なの？本当？マジ？本当？でもほらねえ、言った方がいいよね。みんなから責められたらもう向こうも恥ずかしいじゃん。ねえ、そうそう、で関係ないやつに言われるほど結構ね嫌なことはないのよ。そうそうそう、本人からね言われる分には気にしないんだけど、だってすごかったじゃん、ゆうじくんの顔もう本当に。そうそうそう、ねえ、すごかったでしょ。切れてたんです。切れてこうずっとイラついてこうなったね。そうそうそう、ねえ、嫌なのよ、他人からより一番なのよ。うん、恥ずかしいじゃん。恥ずかしい、うん、だからよ。あれ？アマゾンお兄さん来た。かっこいい。あれイケメン来た。かっこいいですね。ありがとうございます。ゲイの人？ゲイです。ごめん。来ちゃった。あ、全然うまいです。かっこいい。イケメン来たじゃない。イケメン来た。やだ、イケメン。イケメン来た。何してんすか？かっこいい。腕太いよ、腕。今配信やってんだよ。僕性格悪いですけど大丈夫。性格悪いの？めっちゃ悪い。性格悪い人って意外にほら性格良かったするんだ。いやいや本当に悪いやつ。どういう風に悪いんですか？何？友達いないっすか？友達いないの？はい。かっこいい。かっこよくないよ。ねえ。友達いないんだよ。かっこいい、見てイケメン。友達いないんだよ。本当？タチなの？ポジションは？ポジションはタチと受け。あ、両方できるの？全部めくれたら。悪そうじゃないよね、全然。かっこいいじゃん。悪くないよ。一回さ、帽子取ってみて。かっこいい。イケメン。まだ音楽で誰かライブ配信これ。ライブ放送してるの。何してんの？かっこいい。オッケーオッケー、やるちょうだいよ、じゃあ。かっこいい。ビール缶ちょうだい。ビール缶飲んだら美味しくする。あのビール缶一本ちょうだいだって。ビールの缶どこに売ってんの？ここにあんじゃん。よあの。おっぱいダメよ、おっぱいは。おっぱいはダメ。ちょっと。おっぱいダメよ。なんでどういうことこれ？ちょおっぱい吸いたいっていうのダメ、おっぱいダメ吸ったな。ちょっとおっぱい。おっぱい揉んでもいいけどね。吸ってもいいの？揉むだけね。揉むはないんだ。ちょ揉んで揉んでんじゃん。こんな感じでちょっとこうやって、ここに見てこう。あららららマジで。いくよ。見て。どう？もうめっちゃおっぱいだ。どう？めっちゃおっぱい。あ、ダメよ。危ないわ。何カップ？危ないわよ。何カップ？危ないわよ。あ、でも C かな。C でしょ。C かな。よく知ってんだ。すごい触ってんね。
ッチですね、これ。やらしい。タバコ待ってる人います。じゃあ、今立ってんじゃない。見て、触ってさせて。触ってんの、ね、でも全然まだ立ってない。まだね。立ってない。まだ立ってない。危ない、私ちょっと。危ないじゃない。お店の中入ればいいじゃん。足もね、ずっとね。どこ行くの？私と？いいわよ。いいわよ。まあ、向こうに座る人、まあね、友達になってほしいんだけど。いいわよ。いい。いいわよ。友達マジいないから。友達いないの？これでまたティアラちゃんが離れるんだ。なんで電池切れた。ないじゃん、ダメじゃないの。じゃあね、バイバイ。と思った皆さん、ね、お店連れて行けばいいじゃん、あの子、うん、ダメなの。あ、6時まで打ち合わせ。じゃあ行けばいいじゃん、あのイケメン充電させればいいじゃん。ティアラちゃんのコロラ2なんだ。ダメあれ、はい、ダメあれ、あんまりあれ触らない方がいい。危ないあれ、ちょっと危ないね、あれね、酔っ払ってる感じで。あれどうも、あれダメあれ、そう金系あれ、やっぱりユージ2なのあれ、ユージ2なの。そう好きな感じだけどね、私あの鍵ないのよ。どこ行ったの、鍵ないの、鍵が、まあね、あるよね、鍵絶対ね、いつもあるよね。俺家の鍵なかったもん。これやばくない皆さん、家ないんだけど落としちゃったかもしれない。でもあの人は近かったね。鍵ないの、鍵が、なんで鍵ないの。カラオケかなんですか。カラオケもしかして。嘘でしょ、あった、ごめんなさい。そうあったもん、あった、そうだよね、あったあった。自分昔もかあの誓約書見たら帰る、私もとりあえずね、誓約書まで一応ね見て帰る。そう、ね、やば、私今から鎌倉だよ。鎌倉やばいね、鎌倉だ。今から1時間半かかる、ここから鎌倉まで。泊まる。納得できない。2時間寝る、車の中寝る。毎月もらう金額に対してふさわしくないから1万5000円。お兄さん喋ってんね、お兄さん。ねえ、充電させればいいじゃん、おママのお店でね、充電ね。ね、充電すればいいんだよね、お店でね、ママの店で。あ、どうも。タクシーの電池頑張ってください。充電。ね、翼くん充電ない？もちろんです。ごめん、ある？それライトニングです。これね、これ、あの、そう、これ違う。あ、これ、そう、ライトニング。ライトニング。そう。中入ってね、入ってね、中入ってね、何できた。いや、まだ聞いてないです。できた、まだできてないの。やばい。あ、またね、また寒いのに大丈夫ですか。大丈夫。歌めっちゃ聞こえたよ、中まで、中から外までね。自分の分と1万5000円は無理だよ。1万何、5000円で払うってこと。いや、わかんないですよ、まだそれ。でもあのちゃんのことかもしれない。そういう話。あ、あのちゃん、あ、そうか、わかんないあのちゃんのやつを2回に分けてってことか。あ、そういう話なの。今コピーしに行ってます、それ。誰が1万5000円。お店終わりだもんね。そう、お店終わり。お店、絶対2人だっちゃう。ああ、やばい。ごめんね、翼くん、今度遊びましょう。遊んでください。ライティング今度ね、危ない遊びしましょう。やだ、もう可愛いんだから、ほんとね。でも翼くん言うね、14万円、仕事もしてるしね、ほんと。今いないんだって彼女もね。あれ帰っちゃったの、あの人。あの、お金持ってない、500円しかないって。マジ？やだ。おごってって言われた。お酒私おごってあげたのに。ビールぐらいだったら別にいっぱい。コンビニでおごってほしいって言われて。え、もう行っちゃったの？まだいるの？じゃあいっぱいおごってあげる、私ビール。ねえ。
帰っちゃった？イケメンの人。ビール？ビールだけよ、一杯だけね。あとはもう終わり。いいわよ。ね、今日勝ったし、勝ったっていうか入賞したしね。入賞。そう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 。入賞。あげる。ありがとう。チューして、じゃあ。いいよ。じゃあチューしてくれたら怒ってくれって。うん。ストライク。分かった。だってさ、何？チューでしょ。うん。だんだんちょっともっと優しくチューしてあ、もう1回だから 次は2杯目だからそうなの、うん、冷たいわ、うん、チューしてやだもう1回チューしてもう1回おかしそうわーわーわーさずでハグしてハグいいよ撮ってんだもん撮ってないじゃないのよ、うん、え、待って名前押しててヒロキヒロキ何歳何歳39歳オッケー。何か。と、うん、いくつなの？31。あ、若いねまだね、うん。ありがとう。じゃあね。あれは怒りで震えるんだ。あっちは怒りで。じゃあね。はい、バイバイ。よいお年を。よいお年を。ありがとうね。ありがとうございました。結局変な男だった。もっと優しいかと思ったわ、皆さん。見てが若いんだから。まだいるの？ママでももう店終わりだから。ママ大丈夫よ。俺が店だってさ。ユージいたわ。ちょっとペロッとなってた。あなた帰ったの？あなた帰ったんでしょうね、ユージ君。ユージ君。あ、そう、置いといて。なんか今、帰ったの、ユージ君。それちゃんたち見届けるからね、マジで。あなた。本当、ね。本当聞いてない話ね。本当、敵だよ、敵。本当、敵。無視だよ、無視。ね、無視。あ、どうもお疲れ様です。あ、マッサージとかします？何のマッサージ？マッサージしてんの？普段肩とか普段マッサージしてんの？してないの？昔やってたんですよ、一緒に。あ、ま、え、何が？誰と？ママと？うそー、売り線みたいなやつ。あ、そうなの？売り線だったの？え、私のすっぴんとか知ってます？あ、見ましたよ、ヒロキのすっぴん。サラリーマン時代のやつ。はい、どういける？いいね、押しちゃった。やっぱりちょっとめっちゃイケメンです。大丈夫ですよ。ほら、あんたかけなさいよ、あなた。あ、コピーしてきたの？うん、いいちゃん、ありがとう。で、マリン押さないね。あ、全然。あ、それいいって言うの、かけろ。あ、マリン押さないね。かけろ、かけろ。自分の懐が痛んでないからなんで、自分の懐が痛んでないから、あんた無視して、私の、でもいいでしょ、こうやって言われた方がいいでしょ、あなたも、でしょ、もうけじめつくからね、ちゃんと。そうだよ、嫌、うん、でしょ、他人からギャーギャー言われるの。でしょ、でも言われた方がいいでしょ、あなたも。これで返そうと思うんだから、あんたもね。言われた方がいい。何がよ、返したの、返したのってダメもん、ね、そうだよ、うざいでしょって話よ。そうそうそう、嫌でしょ。あ、ごめんなさいね。あんた、何が閉める前にサインすればいいのに。お店閉めてからやる。やるの？あ、そうよ。そうそうそう。トイレ、トイレ。トイレ。どう？聞いてたもん。私いいわよ、もう横に、ちょっとトイレ行きなさいよ。じゃあ、しつこいと私が？いや、私しつこいよ。私はしつこいよ。しつこいよ、本当。そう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 。しつこいよ、めんどくさ、私はね、結構。うん、ね。なの？そうだよ。
あ、クママ。女の人のこと気に触ってきますよ。逆に味が変わる。何？無関係での写真、何？写真出てうざいって何ね、この人言った。私がってこと、あ、ごめんなさいね、本当。でもあなたも関係ないじゃん、だってねえ、この何何号さんか分かんないけどさ、27号さんでしょ、あなたも関係ないじゃん、だってでしょ、あなたも無関係ないうざいよね、本当。はい、ブーメランよ、ブーメラン、同じだよね、本当ね、やってることあんた同じだよ結局大丈夫、そうだよ、同じだよ、ぶっちゃけそう、全く無関係じゃないのよ、あなたの方が逆にいたさんでしょ、そうよ、あんた DV もされてね、結局殴られて、金の話した瞬間殴られるって言うんだから、ぶっちゃけね、言ったら二人では無理だったってことよ、わかる、ここは。性格悪いことか、ちゃんとあの日本語書いてね、ちゃんと日本語書いてね、皆さんありがとうございました、イエーイ、何、私大丈夫よ、そこで歌うの、何、私はいいのよ、歌っていいから、歌ってさ、いいから、誰のおかげで旅の中が知った、喜びを分かって、誰と手を取り合って来た、思い出しているよ、二人離れて過ごした夜は月が遠くで泣いていたよ、二人離れて過ごした夜は月が遠くで泣いてた、届きますようにと、これから
そして聞いてください、一言どうぞ。どうやった、どうやった、パパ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 、どうやった、どうやった、どうやった、豪華ゴージャスマーベラス、パチヤネ、パチヤネ、たまらん、たまらん、たまらない、あんたが大将、黒人は、さすが黒人最強天才、オッケー、ユージは、積極的、パリちゃんはサチアレでした、なんかもっと長くなかった、よかったよかった、ありがとうございます、うまくね、合格おめでとうございます、何がこの服どういうドレスにすればよかった、かしこ、このドレス着る、でも来たらおかしいでしょ、ダメ、来たらおかしいでしょ、あんた今ナスドレって言われてんですよ、あナスドレって言われてんですよ、誰のあるんさないでよ、誰のでもいろんな方々にナスドレス、うん、言えなこのドレス可愛い、まだ間に合うんじゃない、1週間だからもうシーンでまたシーンダメだ、6位見なかったんですよ、いけるよシーンで、また帰るでしょ、片付け、あ、そっか、あ、特命さんありがとう、ありがとう、歯黄ばんでるようですね、これこの家でもなんか歯黄ばんでるようですね、いっぱい来んじゃんな、でも1000円で借りちゃダメ、いや別にいいよ、え、本当に着る、着る、じゃあ1回ナス着て2回目これ着て、これだったら着てみる、着たいです、え、いいの、いいよいいよ、マジ、いいよダメなの顔、あ、全然大丈夫です、全然大丈夫なんですけど、ママのなんか昔の友達なんだって、あ、そう、なんかいろいろ揉めて仲直りしたんだもんね、えでも売り線とかもしてたんだって、うん、マッサージもできるんだって、ラマ、え、前立腺ね、マッサージあーって、でもなんかお金の値がする、花火いただきました、せーの、ね、豪華ゴージャスマーベラース、ありがとうございます、あ、あやかねんさん、ありがとうございます、あやかねんさん、ありがとう、せーの、豪華ゴージャスマーベラース、あやさちゃん、ありがとうございます、匿名さん、ありがとうございます、イベント中だったかな、ほんとナイスナイスと、あの無料、あ、ナイス、あ、いいよ、あんた、あんたもナイスやってんじゃん、あんたもナイスやってんじゃん、ね、酔わせるからみんな、そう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 、ね、え、でもぶっちゃけていい、ちょっと借りたい、え、ちょっと借りたい、いいよこれ貸してあげる、マジで借りたい、いいよこれ貸してあげる、貸してあげる、え、サイズあるの、ハウリ決まってんじゃないのよ、じゃあ何だったらしい、ヒーちゃんよりガタイでかいからね、いや、じゃあ私の方がでかいんだよ、竹の長さとか、いや同じやん、じゃあ切ればいいじゃん、切ればいいじゃん、切ればいいじゃん、ほんいやー、ありがとう、あんたサインしなさいよ、ほんとあなた、ね、もうサインしたの、ありがとうございます、わー、あんたわざわざ、ね、ママの、ママのほら、あんた母音まで、わー、あんたもうちゃんとしなさいよ、ほんとこれ誓約書にママのほら母音もちゃんとあるから、あんたあんちゃんと貸しなさいよ、あんたマジでこれ、ママにもこれあんたね、役かるよこれ、何が起きたんですか、ね、分かった、あんた、 ありがとうです、くんちゃん、私も帰るよ、ね、私も帰るよ、ね、私帰るよ、うん、またね、プリプリさん、私帰るね、あ、ありがとうございます、書面するって、ま、ママのなんか母音もちゃんとあったから、あ、そうなんですか、ガチじゃない、なんとかね解決できるといいけどね、これでみんなとやらしが終わるといいと思います、そうだね、はい、ありがとうございます、ね、本当にありがとうございました、お前なし関係ないのになったらね、とんでもないです、本当にありがとうございます、うざいわ、本当うざいおかま、うざいおかまだわじゃあね、それも楽しみ、あ、ありがとうね、ありがとうございます、あみちゃん帰るね、またね、あ、ありがとう、どうも、ひーちゃん帰る、どこでしょ、あ、ねえさん、ありがとうございます、来年も再来年も毎年のコーナー、ママ今日ありがとうございました、ありがとうございます、はい、ママまたね、ママ来週また、ね、あ、そうですね、パニちゃんのやつ、パニちゃん何時からですか、7時からやりますね、7時から、7時からで問い合わせがすごいの、うん、大丈夫、うん、うん、大丈夫、大丈夫、うん、またね、ありがとう、翼くんね、今度あのやりましょう、ワンコそばのやつ、やりましょう、やったー、やったー、ギャラさん、ありがとうございます、やだ、ありがとうございます、
遊んだよ。リークのやつは配信だよね。そうなの？そうですよ。ファンになっちゃう。ファンになっちゃうからね。エクシスやりましょう。どんなんよ。本当ねえ、ダメよ。うん、ちょっとしゃった、カバンが、カバンがね、カバンが。じゃあね、ゆうじくん、ちゃんとするのよ。ちゃんとするのよ、ほんと、ね。よいしょ。よいしょ。よいしょ。大丈夫、お財布大丈夫。なんでお財布、これ私のお財布だよね。これ私のカバンだよね、多分そうだね。はい、どうしたの、大丈夫大丈夫、うん、あっち私。よし、じゃあね、ひっちゃん、またね、うん、またね、ありがとう、うん、またね、そやさね、またね、またね、普通にゲイバーだけじゃなくて、本当何買ったのかよくわかんないけど、今日2時間半しか配信してない。やばいよ。でも1位とかですよ。1位まだね。うんうんうん。そうそう。でもほらママからファンタスティックもらえるからね。そこで正解当たっちゃってさ、正解当たるかもしれない。そうね。イケメンになるまでね。いてお疲れ様。喋る。あなた、どこ行くんですか？お店があっちの方にありますよ、なんかあっちもやってるかも、飲みすぎないよね、向こうらへんです、お気を確かに関西だから、お気を確かに、東京ドーム、東京、めっちゃおねえ、めっちゃおねえ、めっちゃおねえだったよ、映ってない、大丈夫、映ってない、大丈夫、大丈夫、映ってないかな、じゃあね、バイバイ、バイバイ、またね、ママね、じゃあね、またね、ママ、やばいだよね、ほんとやばいわ、でもここでいいよ、すいません、ママ、またね、お疲れ様です、おやすみなさい、またね、やばい、私あれだ、寝ないとね、帰って帰っちゃう、今から鎌倉なの、皆さんちょっとビャって行ってくるわ、鎌倉まで7時間の到着、向こうね、鎌倉、そう言ってなんかホテル取って寝るわ、12時だから皆さん、私あの明日集合が、そうそう、やばいのよ、ほんと今日ハードだったわ、ハード、うん、延長で無理だって、延長は、そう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 、で明日また夜つけるから、放送皆さんいい？頑張ろう、明日ね、夜8時からまた、あ、大ちゃんありがとうございます、夜8時から朝まで頑張るよ、また明日皆さん見てちょうだいね、放送ね、明日やるよ、また、そうそうそうね、そうよ、あ、匿名さん5個ありがとう、あ、 ありがとうございます。いつもすいません。あ、あら、ありがとう。何これ。ありがとう。ボットちゃん、ありがとう。でもよかったよね、今日ね。ほんと。うん、地震？何地震？どういうこと？地震？何？地震？どこで今地震起きた？あ、匿名さん、ご個ありがとう。ありがとうございます。嬉しい。ありがとう。千葉県、震度は？震度は何？よし、震度3か、まあ、まあ、でもでかいね、うん、震度3か、よし、やばい、眠たい、ちょっと車の中で、ね、眠って、ね、ちょっと行こうかな、一回寝るわ、車でちょっと、うん、眠い、事故するわ、うん、一回寝ていくわ、仮眠していこう、あ、お疲れ様です、また明日、はい、おつひどです、よし、はい。